北九州に犬鳴峠というこの心霊スポットなんですよ。今ではだいぶ有名になってしまったんですがね、私が知った頃はまだあまり知られてなかったですね。いや、地元では有名なんですよ。当時私ね、福岡の方でテレビの番組持っておりましてね、その時にディレクターが、稲川さんの方ですかね、もう夏になってきましたし心霊スポットなんてのはいかがですって言うから、ああそれ面白いね、行ってみましょうかねって話だったんですね。その時にその彼が、犬鳴峠というところがあるんですか、どうですかって言うんですよ。名前の響きがいいですよね、犬鳴峠。へーと、本当に今でこそ有名なんですよ。でもその頃は本当に知る人はあんまりいなかったですね。私楽しみだったんですよ。遅い時間に、番組はちょうどあの若いねモデルさんたちも出てたんで、彼女が連れて、じゃあ行ってみようってことで、一応霊能者の方もいるんですよ。ロケバス持って結構気分よくザーって行ってみたらば、だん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 静かになってくるんですよね。山に入ってきた一本道なんですが、綺麗な舗装された道なんですよ。それがスーッと上りになりながら、大きなカーブゆっくりとこう書いてるんですよね。途中で車がキュッと止まって、すごい角度で曲がるんですよ。あれ?と思ったら、いや実は山さんこっちなんです。あれこれ違うのって、実はこの先にあるこの道っていうのは後からできた道って言うんですよね。どう考えてもその方が昔からあるように見えるんですよ。すごい急な角度で曲がって、まるで U ターンをするように曲がるんですよね。随分急な道なんだね、こんなに曲がるんだって、すごい曲がり方しますよねって言って、キュッて行ったら目の前に大きな鉄柵のね、要するにゲートですよね、門があるわけだ。要するにこう金網が張ってあって、ごつい作りなんですよ。外から入れる状況じゃないんですが、大丈夫ですよ稲川さんって、ディレクター降りてると、そしたら何だか開いて、これがね、なんとも言えない響きを出すんですよ。でかって開いた瞬間、ちゃんと道路は舗装されてるんですよ。あ、やっぱり昔はこれ道として使ってたんだなと思って、山に向かう道なんですよね。でロケ車がずっと進んでたらば、稲川さん、あれわかりますって言うんですよね。え、見ると向こうの方にね、暗闇の中なんですが、締め縄のようなものがこうあるんで、神社でもあると思ったら、いや神社じゃないんですよ稲川さん、実はね、あのすぐそば、あの場所なんですが、前にね、ドラム缶の中に人間を突っ込んで生きたまんま焼き殺したって事件があったんですよ、何年か前ですよ。とか、いやだねおい、いやそういうとこじゃないんですよ稲川さん、ここっていろんな話があるんですよ、どうもそういうとこらしいって、あるねそういう場所って言ったんですね。でロケ車がついたんで、私降りたんですよ。みんなはまだまだ機材の関係があるんで動いてるんで、私一人ね、トッとっとっとっと歩いてみた。辺りは暗いんですが、月明かりで多少見えるんですよね。さーっと川の音がするんですよ。ひゅっと見ると流れが見えるんで、ああ昼間来たら綺麗なんだろうなこの辺りと思ってね。でもなんでこんな急な場所に道を作ったんだろうと、もう一度上がってったらば、ひーっと風が吹いたんですよ。一陣の風ですよね。あれ何の木だかわからないけど、小さな、こう白い花が咲いてるんですが、それが一斉にふわーっと前降りるように通ってきて、地面を張ってこっちへ行くんですよ。ふわーっと、きれいと、いやきれいなんですよ。実に幻想的なんですが、妙にそれ怖いんですよね。うおい、ここ普通じゃねえなと思って、なおもとっとっとっと上がってった。と見えてきましたよ。黒い口を開けてね、ボーンとその犬鳴峠のトンネルが見えたんですね。はあ、ここなんだなと思ってね。と、そのトンネルの入り口のひょいと高いところに、かなりこう背の高いね、日が立ってるんですよ。古い石の日なんですが、なんか書いたんだろうなと思ってひょーっと見てましたらね、目が慣れてきたら、その日のそばに子供が座ってるんですよ、4人くらい。小学生ぐらいだったかな。ただそれがね、ダバーンって座ってるんですが、よく見てると服装が今の子じゃないんだな。昔の格好した子供がダバーンって座ってるんですよ。すぐ分かったんですよ、これ。ああ、この頃は生きてる子供じゃないなと思ったね。それと同時に、帰ろうかなって気持ちもあるんですけど、いや、ちょっと待てよと。みんなが来るとやかましくなるから、いや、自分で見ておきたいと。そう思ったんで、トンネル入ってったんですよね。トンネル狭いんですよ。車が2台すれ違うことはできないんですよね。入り口はコンクリートがこう、うまくできてるんですけど、入った巣がもう手掘りになってるんですよね。外の明かりはあるけれども、もう中入ると真っ暗ですよ。あちこちでこう水滴が落ちてるんですね。水たまりがあるんですよ。下が舗装されてないんだな。へえ、これなんでこのままなんだろうと思ってね、話し物出すんですよ。あ、外で誰か話してるな、それが聞こえてくるんだなと思ったんだけど、どうも違う、話のトーンが違うというよりも、この声誰の、こんな声なかったっていう声がしてるんですよね。変だなと思った。それがどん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 暗闇の中でこっち近づいてくるんですよ。あ、これいけないと。
一旦帰ろうと思って出てみた。稲葉さん行ったんですかと、行ってみたと。じゃあ行きましょうか。照明一本焚いて女の子を連れて、それで霊能者もいて私入ってったんですよね。その時ね、ふっと思ったと。すごいんですよ、夏の時期ですよ、もうなのに手がかじかむんですよ、寒くて。うーっと見たら手真っ赤なんですよ。おい、なんだこれ、すごいかじかむね、そんなに寒いかい、ここすごいですよね、冷蔵庫の中みたいですよねって言ったら、そうだね、すごいね、稲葉さん、これも霊障って言うんですかねって、いやー、わからんけど、多分そうかもしれないって、みんなが寒い寒いって、ね、そんな山深いところじゃないんですよ。で、なおもしばらくここ行ったらば、女の子がクラーンクランし始めるんですか、ふわーっと。あれ、危ないなと思ったら、スッと終わった、ドーンと、おい、起こしたらば、真っ青な顔して、汗びっすりかけて、体が濡れてるんですよ。それで、痙攣起こしてるんですよ。おい、これいけないと、絶対に。で、うちのマネージャーがいたんで、おい、悪いけどな、ロケ車の方へこの子連れてやってくれるって、はい、わかりました。で、連れて行ったんですよ、向こうへ。で、私たちまたロケの続きをやってましたよね。いやー、決め方と、うわっと、それがトンネルだから響いてきたんですよ。何事かと思ってみんな走ってきましたらね、バスも取ってね、うちのマネージャーが立ってるんですよ、こうやって。青い顔して。で、中で女の子が触れながら泣いてるんですよ。それで行って、どうしたのって聞いたら、はい、何があったの、具合が悪くて連れてきていただいて、椅子に座ったんですけど、目をつぶってて、ふっと気がついたら誰かの隣にいるんですよ。誰かなと見たらば、女の子なんで、ああ、仕事一緒にやってる誰かと思ったから、話そうと思ってみたら、全然知らない女の人が座ってたんです。で、その子は消えました。で、うちのマネージャーに、おい、そんな話って言った。悲鳴上がった瞬間なんですけどね、とっさに見たんですよ。その時、チラッとですけど、確かに女の人みたいな気がするんですよ。って言うんですよ。で、まあ一応その日はそれで帰ったんですよね。そうしましてね、隔週で番組やってるもんですから、2週間経ってまた行ったらディレクターが、稲川さん、またあの続き言っていませんか、やめた方がいいよ。いや、どうなってるか見てみたいんですよね。って言うんですよ。ああ、そう、ルンで行きました。行ってなかったんですよ、その時。山に上がってみたらば、そのトンネルが掘ってる山、上石の山なんですよ。木がないんです。上にたった一本ポツンと木が上がってるだけ。で、周囲を見渡すとちょうどね、言い方は悪いかもしれないけども、しゃぶしゃぶの鍋みたいなもんですね。真ん中にそのトンネルの屋根が、要するにトンネルの山が、真ん中にトンネルの山があって、周囲にずーっと囲める山があって、その周囲の山の一つが、ちょうど犬の耳の形してるんですよ。風が吹くでしょ？と、って鳴くんですよ。なるほど、これで犬の鳴き方だったんですね。ただ、石肌の山っていうのは地場が作りやすいんですよね。地場があるところってとっても温度下がるんですよ。今までの経験で言うならば、ヒヤンと冷える場所ってのは霊的なことが多いんですよ。ましてやそれがトンネルで石肌だとね、あ、これは霊的なものが起きて当たり前だな、いわく因縁つく当たり前だなと思って、まあロープやって帰ったんですよ。それでまたまたそうしたら次の次の週、稲川さん、また犬鳴きシリーズやりませんかって言うんですよ。さすがにそれは私もね、やめた方がいいよって言ったんですが、やっぱりみんなが行きたい行きたいってやるとおかしい、あれほどみんな怖がったんですよ。で、車つないで行ったんですよ。その時北九州でもってですね、我々追突事故ですよ、我々車4台で行ったんですよ。その時なぜかヘアメイクの先生まで行ったんだけど、全部車がバンバンバンってぶつかった、タクシー2台に後ろからぶつけられましてね、で救急車ですよ、アシスタントの女の子が首むち打ちなんです。その時死なんですよ、私ね、右目が腫れ上がったんですよ。だそこの病院には眼科がないっていうんで、まあ苦しんだんですけどね、後で見たらば目が全部金色に光るんですよ。なぜか傷でもってライトをぶつけるとね、これが目開けてるじゃいいんですよ。でも染みるからこうつぶっちゃうの、つぶっちゃうベタッとつくんです。今度は開けようとするともうダメだと、じーっと縮んで苦しかった。で、その話をたまたまプロデューサーが来たんで話したんですよ。たまたまずっと私の友人がその番組プロデューサーやってるんですけど、会わなかったんですよね。そしたら、じゅんちゃん、犬鳴き行ったって、と、あ、行ったって、ダメだよ、あそこ行っちゃって言うんですよ。何があったら、じゅんちゃん、俺の友達が静岡にあったんだよって言うんですよ。それっていうのはね、彼の友人3人と彼がたまたま仕事でもってある場所行くことになった。その時そこを通過するわけですよね。で、もちろんみんな新しくできたこっちの道路と思って行こうと思ったんですが、一人がどうしても遅れるんで、いいよ俺は家の中突き切っていくからって。みんなは先に着いたんですよ。後から来る友人なかなか来ない、もういくらなんでも来てもいい頃だって言うんで、おかしいねって言ってる時に仲間の一人が、犬鳴き行ってみようか、なんか車故障してるかもしれないからって言うんで、そうかい、言うんで、その彼が先に行く私の友人のプロデューサー後からついて車に行ってずーっと行ってみた。やがて木がいっぱいになったけど峠の道に入ってきた、ちょうど私が入った逆ですよね、トンネルのそばに来た時に前の車がキャッと止まった。で、彼も止まった。
とドアがパンって開いて、すごい勢いで彼が走ってきた。おい、嫌なことになっちゃったよ、おい。なんか気持ち悪いの見てくんないって言った。何があった？あっちなんだけど、ちょうどその前の彼のヘッドライトがトンネルをこう照らしてるわけだ。何が？ほら、あれおかしいだろう。え？トンネルの中、車のシルエットがあるんですよ。それ逆になってる、タイヤが上向いてる。おい、なんだあれ。おい、やだな、なんだろうな。ってんで、恐る恐る行ってみた瞬間に、うお、おい、こいつは、奴の車じゃねえか。当時の車逆さになってるわけだ。こいつはいけない。おい、大丈夫かって言った瞬間に、見てくれよ！ふっ、見たらば、車からその友人が、這いずり出してって言うんですよ。おい、しかし大丈夫かって言った瞬間に二人とも気が失いそうになった。友達、もう死んでたって言うんですよ。車から上半身這い出して、ペタッとそこに。死んでることは死んでるんですが、這い出したのは上半身でもって、下半身は車の中にあったって言うんですよね。切断されてたって言うんですよ。警察が来たんですが、わからないって言うんですよね。この狭い中でどうすれば車が一回転するんだろうか。どうすれば胴体が立つに切れるんだろうか。全くわからないって言った。純ちゃん、あそこはね、いい加減な気持ちで行っちゃ危ないよ。友達に言われましたね。犬鳴き峠の話なんですけどね。私思うところありましてね。で、今年長野県の上田にあります樽山という山にね、登ってみようと思ってるんですよ。というのはそれはね、実は私の父親というのはね、親父はこの上田の生まれなんですがね、で、おじさん、まあ親父の弟にあたる人なんですが、この人が戦争に行く前に下駄履いて朝ね、この樽山登ったって言うんですよ。おそらくきっと生涯もう二度と見ることがないふるさとをその山の上からこう眺めたんでしょうね。で、私このおじさん大好きなんですよ。ところが私が生まれる前、おじさん亡くなってるわけで、一度も実際会ったことはないんです。写真でしか見たことないんですから。でも私このおじさん大好きなんだ。人を通して聞く話はみんな素晴らしいんだ。ですからね、このおじさんが最後に見たというその長野県上田のその町というのをね、垂れ山から見てみたいなと前々から思ってましたよ。と同時に、まあ親父は若いうちにまあ東京出てきた。で、私は東京で生まれてるわけなんですが、どうやら私の階段というのはこのルーツは長野県にあるようなんですよね。で、ふっと思い出した話があるんでね、ちょっとご紹介しようかなと思ってるんですよ。これ親父が話してくれたんですがね、親父がまだ若い頃、まあ同じ町内なんですが、一人暮らしのおばあさんがいたそうなんですがね、身寄りが全くないらしいんですよ。で、体を悪くして寝込んじゃった。まあ調子のいい時は起き上がるんだそうですが、ただ寝てるわけだ。近所の人がたまにこう様子を見に行く。そんな時に、あっちからこっちから人が来ちゃうね、大丈夫かいって言いながら、これ借りてくねえ。ああ、大変だね、これ借りてくねえ。見舞いじゃないんだ。このおばあさんのところのものを勝手に持ってっちゃう。で、返さない。ねえ、どうせもうじき行っちまうんだからいいよ、これ。固めにもらっておこう。これ、泥棒だ。ねえ。で、このおばあさん亡くなったわけですよ。葬式休んで二月ほど経った。と、この町内でもって妙な噂が出たんですよね。夜に、このおばあさんが歩き回っている下駄の音がするって言うんですよ。このおばあさんって人はどうやら片方の足の具合が悪かったらしいんで、歩き方に癖がある。夜、カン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 、引きずったるわけだ。それが聞こえるって言うんですよ。聞いた人はえらく怖くなった。どうやら話ではそのおばあさんの下駄の音がして、夜中、だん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 近づいてくる。まさかと思ってると、自分の家からね、その物を持ってった人の玄関立つんだそうで。声がするんで玄関開けると、おばあさん立ってくる、うわーと思うわけだ。と、持ってったもん。返してくれって言ったそうですよ。で、親父が、そりゃ本当かなと。一度その下駄の音聞いてやろうってんで、弟と一緒にね、夜中起きてたそうですよ。ところが、二日、三日、四日、頑張ったんですが、とうとう下駄のその音が聞こえなかったそうです。で、後になってね、いやー頑張ってみたけど、とうとう下駄の音聞こえなかったなって言ったらば、いやーそれはダメだと。何の悪さもしない人のところで聞こえないんだそうですよ。自分に罪の意識のある人は、その下駄の音が聞こえたんだよって聞かされたって話ありましたね。
ああ、そんな話があったんだなと思ってね。でね、親父はね、面白かったですよね。親父の母親、ですから私のおばあちゃん。私が高校の1年の時におばあちゃん亡くなったんですがね。で、葬式が済んで、で、しばらくしたらね、親父が私に打ち明けたんですよ。これはね、おばあちゃんが生きてる時は言えなかったんだって言うんですよ。何かと思った。で、親父が言うには、それは子供の頃なんですね。親父の家というのは、運送店してたんですね。私も小さい時にその建物を見に行ったことがある。もうその時には、まあ、うちの人間誰もいないわけですからね。深い瓦屋根、太い柱の立派な造りですよ。奥にこう長い奥行きがあるんですね。それは夏のことだったそうですがね、夜ふっと親父に目が開いたって言うんですよ。襖全部開けっぱなってる。で、みんな寝てるわけだ。寝息が聞こえる。それでふーっと起きた。何かの気配がしたんで、ひょっと見ると向こうに玄関があるんですね。運送店やってますから、向こう側は大きい出入り口になってる。玄関こっちあるわけだ。見るとその玄関の白い壁なんですがね、そこに人の影が映ってる。一体誰だろう、こんな時間にと思ったわけだ。部屋の関係で手前の方がね、こう見えない。影だけが見えてるんだ、白い壁に。見ていたらそれ、自分の母親だって言うんですよね。私のおばあちゃんだ。それが、一番末の弟をこうおぶってね、あやしてる。その姿が映ってるの、壁に。ああ、大変だな、母さん。なかなか資料が寝ないから、ああやってあやしてるんだな、とこう思ったって言うんですよ。で、しばらく見てるうちに、さあ、寝ようと思ってね。親父がふっと向き変えたわけだ。ゴロンとなった瞬間に、あれ？と思った。自分の母親ちゃんと向こうの部屋寝てるって言うんですよ。その隣でもって弟も寝てるって言うんだ。え？おかしいなと思って、親父がね、またふっと向こう向いた。見たらちゃんとその白い壁に影が映ってる。あやしてるんだそうですよ、こうやっちゃって。紛れもない。間違いもなく自分の母親なんだ。さすがに怖いもんだからね。布団かぶったのもじーっとで眠っちゃったって言うんですよ。で、以来これ誰にも言うのやめようと思って言わなかったそうですよ。何十年もですよ。おばあちゃん私が高校1年の時亡くなってますから、それまでずーっと自分の心の中に秘めてたんですね。で、亡くなってから私に親父が話してくれたんですね。不思議なことってあるもんですよね。事務機のメーカーの関西支社で、まあ、役員をやっている40代の男性なんですが、仮に高木さんとしておきましょうかね。この人の奥さんも、まあ、企業の第一線で活躍するキャリアウーマンなんですがね、仕事中に激しい頭痛を訴えて嘔吐して意識を失ってしまった。まあ、すぐに病院に搬送されて、くも膜下出血と診断された。で、緊急の手術が行われて、まあ、処置が早かったもんですから、命には別状はなかったんですが、しばらく、この入院生活が続いたんですね。で、まあ、体調をすっかり崩してしまった。退院後はというと、しばらく自宅の方で療養しなくちゃならない。まあ、そんなことがあったもんですから、職場復帰はかなわなかったんですね。まあ、夫妻にはお子さんがいないんで。まあ、この際だから、騒がしい都会での生活はやめて、まあ、少しでも空気のいいその郊外の方に越そうかという話になったんですね。で、まあ、物件が見つかったもんですから、そちらへ越したわけなんですがね。となると大変なのは高木さんなんですよね。今までの倍以上通勤費がかかっちゃう。ですから、まあ、朝は早くに出るわけですよね。で、夜は遅くに帰ってくるわけだ。とは言っても、休みの日にはね、庭いじりはできるし、夫婦で過ごすこの時間も持てるようになったわけだ。でも、この奥さんの方なんですがね、今まで企業の第一線でもって活躍してる。その人が途端にやることがないわけだ。高木さんが家を出て行ったと、一人ぼっちになってしまう。
ガラス窓の向こうのその近所の景色眺めているか、また新聞に目を通すか、雑誌を見るか、本を読むか、テレビをつけてみるか、まあ気が向いたらばね、友達とこの長電話をする。まあそうやってこの時間を潰すわけですよね。まあストレスは解消するんでしょうけども、やっぱりなんだか物足りないなもんですから、高木さんが会社から帰ってくるとそれを待ち受けていてね、まるで席を切ったように夢中で話しかけてくるわけだ。そんなある日なんですが、高木さんが仕事から帰ってきた。とこの奥さんがいつになく目を輝かして、今日ね、隣の奥さんがね、うちへ遊びに来ないかって誘いに来たのよ。隣の奥さんってね、黒い喪服姿でね、部屋中にロウソク立ってんの。なんか変でしょって言った。以来隣の奥さんはちょくちょく顔を出すらしい。そんなことがあってから何日かして、高木さんがいつものように会社から帰ってくると奥さんが待ち受けていて、ねえ、今日ね、隣のうちに大きな荷物が届いたのよ。それがね、どうもね、棺みたいなの。ふって私聞いてみたらね、奥さん教えてくんないだよ。あんなもんどうすんだろう、何に使うんだろうって言った。相変わらず好奇心が旺盛なんだな。まあね、暇つぶしに隣のうちの様子を覗いちゃあれこれと想像たくましくしてるんだろうと、こう思ってたわけだ。それからまた日が過ぎた。高木さんが仕事から帰ってくると奥さんが待ち受けていて、ねえ、今日ね、隣の奥さんがね、何重にもした大きなビニール袋を重そうに下げて出てきてね、それベビーカーに乗っけてさ、どっか出かけてったの。あれなんだろう、あの中何が入ってんだろう、もしかしたらご主人のバラバラしたいかなって言った。さすがにこれにはどうも高木さんゾクッとした。おそらく隣の家を眺めちゃ、島に任せて自分で作り話をして自分に聞かせているんだろうと思ったんですが、でもどうもおかしい。だったらきっと女房は自分にね、これ作り話よって言って聞かせるはずなんだ。でもそうでもない。というのは、隣の家というのはこれ空き家なんだ。ですから多分その空き家の持ち主の奥さんがやってきて、例えばついでに女房のところで顔を出すのかなと思ってたけど、でも話を聞いているとどうもそうじゃないらしい。隣の家にそんな奥さんいるのかな、なんだか気になってきた。で、気になるもんですからね、じゃあそれで人を介して調べてもらったと、これが意外なことが分かった。というのは、隣の家では4、5年前にこの家の奥さんが家の中で惨殺された。まあ、こういう事件があって、でまあその後この家の人たちってのは周囲をはばかるようにしてどっかへ越えてっちゃった。でそれからすぐに隣の家の人間たちもなぜか知らないけれども、慌てて引っ越してっちゃった。この人間何か関係があるんだろうか。で2軒の空き家ができたわけだ。人が入らないまんま、とこの一方の方に自分たちが越してきた。でこっちの家、奥さんが殺された方の家、これそのまんまになってるわけだ。あら、おい待てよ、隣の家は奥さんが惨殺されてるわけだ。ということは、女房のところへやってくる隣の奥さんって一体誰なんだろうと思った。やっぱりこれ作り話なのかな。でもそうとも思えないし、本当に隣にそんな奥さんいるのかな。それとも女房が手術の後でおかしな幻覚でも見るのかなと思った。おかしいのは隣の家だろうか、それとも女房の方なんだろうか。
確かめてみようと思った。その日いつものように朝家を出た。会社へ着くと打ち合わせがあるからって言ってね。で再びまた電車に乗って戻ってきた。と言ったって自分の家には帰らない。女房に分かんないようにこっそりと隣の敷地に入って裏手に回った。見ると裏口がある。近づいていってノブを掴んでクッと回した。ん？回る。鍵がかかってない。にー開いた。ドアが開くということはおそらく人が出入りしてるに違いないなぁと思って覗いてみたんですが、中はガラーンとしてる。履物も何にもない。では一応ごめんください、すいません、ごめんください声をかけたんですがね、返事がない。で覚悟を決めて上がってみた。締め切られた部屋ですからね、空気よどんでるわけだ。ここでっぽい匂いがふーんとする。歩いてった。どうやらただの空き家のようなんですがね、この家でこの家の奥さんが惨殺されてるわけだ。そのことが頭にありますからね、なぜかゾーッとする。背筋のあたりがやけにヒヤーンとするわけだ。で玄関やってきた。ん？あった。ベビーカーがあった。え？ベビーカーあるじゃないか。ですぐ脇の部屋覗いてみた。薄暗い部屋の中ガラーンとしてる。家具もない、何にもない。いやあった。部屋のあちこちに燃えさしのろうそくが食材に乗っかってこう置いてある。ろうそくだ。ろうそくがあった。女房の言った通りだ。と思いながら今へ行ってみた。ノブを掴んでかき回した。にーっと開けた。ひょいっ覗いてみる。中薄暗い、何にもない。何もないなと思いながら中一歩入った途端に、うっ、ある。部屋の真ん中に真新しい白木の棺がポーンと置いてあるわけだ。棺だ。女房に言った通りだ。なんでこんなもんがあるんだ。一体これ何に使うんだ。これどうするんだろうと思った。異様に怖い。この家おかしい。やっぱり変だ、なんかある。うおーと目に見えない言いようのない恐怖がふーっと襲ってきた。ゾクーッと寒気がする。おい変だぞここはと思った。でも確かめなくっちゃ、確かめなくっちゃ。自分の気持ちを振り立たせて廊下へ出た。向こうからうっすら明かりが漏れてる。行ってスッと開けるとそこ脱衣場なんですよね。ああ風呂場かと思った。曇りガラスの向こうからうっすら光が差し込んでる。ガチャガーンガチャガチャ開けた。風呂場ガラーンとしてる。何もないなと思った。外光がその曇りガラスからうっすら差し込んで周囲照らしてるんですがね、何気なく浴槽の中をほっと覗いてみた。ん？なんだこれ。浴槽の中に新しいナタと鉄の粉が入ってる。なんでこんなところにこんなもんがあるんだ。一体これ誰が持ってきたんだろう。何に使うんだろう。ここで一体何をするんだろうと思った瞬間、あることが降った頭に浮かんだんで、うん、まさか
いやまさか。ある条件が頭に浮かんでる。無性に怖い。膝がガタガタ震え始めた。全身からスーッと冷えた汗が吹いていく。背中のあたりがゾクゾクゾクときてる。ダメだ、これ怖い、どうにも怖い、普通じゃない、これまずいぞと思った。でも調べなくちゃ、一体これ何なのか調べなくちゃ。やっぱりこの家おかしい、何か変なんだ、調べなくちゃと思った。そして2階へ行った。暗い階段、2階上がるとロックが薄暗い。窓の隙間から細い光が差し込んでる。見ると突き当たりドアがある。多分あれ寝室だろうなと思った。で行ってみた。ノブを掴んでにーっと開けた。中は暗い、ガラーンとしてる。ああ暗いな。室内をぐーっと目で追ってみたんですが、何にもない、何もないなと思った。その時にふっ、部屋の床の中央なんですがね、シミがあるのに気がついた。なんだろうあの大きなシミ。入っていってふーっとしゃがんだ。で右手の人差し指で持ってそのシミをぐっとこすってみた。ふっと見ると指先が赤黒く染まってる。と思ってそれを鼻先持ってった。ツーンと一瞬がする。これこれ血だ、血の匂いだ。と思ってふっと上見上げた。天井には何にもない。これ滴り落ちたもんじゃない、カーペットの下からにじみ出たんだと思った。ということはこのカーペットを剥がしたらその下から大きな血だまりなどが出てくるに違いない。その時あることはふっと頭に浮かんだ。そうか、ここだ、ここだったんだ。このうちの奥さんが自殺されたのはこの場所だったんだ。恐怖がふーっと取ってきた。しゃがみ込んだまんま体がガタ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 震えてる。歯の根が合わない。頭のてっぺんがふーっと冷えた汗が吹き出して、それが額から顔面を伝って流れ落ちていく。そして首筋を通ってボタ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 垂れてる。顎の先からも汗がボタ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 垂れてる。ここだったんだと思った。その時ふっとある条件が浮かんだ。ここでどうやって殺されたんだろうと思った。怖い、異様な怖い。ふわーっと血が吹いていくのが見えた。やだーっとどうしよう。考えまいとするんですが、どうしても頭に浮かんでしまう。自分は体が動かない。まるでその場所に張り付いたようになってカタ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 震えてる。怖い、異様な怖い。どうしよう、体がゾクゾクしてる。その時ふっと背後に気配を感じた。いる、後ろに何かいる。怖い、怖いんですが覚悟を決めてゆっくりと振り向いてみた。いた、入り口に人影が立ってる。廊下からうっすらと日が
差し込んで、でその人をかすかに受けて、ちょうど逆光の形でもって黒い人影が立ってる。喪服を着てる。喪服だと思った。視線をずーっと上げてった。顔がある。でも逆光で見えない。暗くてよくわからない。でもじーっと見た。と顔が見えてきた途端に、うん、思わず声を上げた。それその人物自分の女房だ。自分の女房が黒い喪服を着て青白い顔をしてこっちをじーっと見てる。口元がかすかに笑ってる。と女房が薄笑いを浮かべながら、やっぱり来ると思ったと言った。で高見さんが、お前おかしいぞ、しっかりしろと言った。その時女房の手元で何かがギラッと光った。うん、うん、女房がナタを握ってる。お前は、妄想に取りつかれてんだぞ。お前は自分で作った話に操られてんだぞって言った。その時奥さん早くやっちゃいなさいよという声がした。えと思った。その時女房がナタを掴んだその手をと振り上げた。去年の6月に番組のロケでグアム島行ったんですよ。で番組の性質上ね、なんかいろいろ変装するんですが、今回はっていうんで、まあ、のサーファーになったんですよね。まあ、なったっつったって早い話が海パンにロングヘアのカツラつけただけなんですが、行ったその浜っていうのがね、小さな綺麗なですね、入り江なんですよ。でそこで私やったらコテンと水の中転げてね、それで鳥が終わった。とっても綺麗でしたね。エメラルドグリーン、コバルトブルーの海がさーっと広がってんですよね。他には人いないんですよ。あ、いい浜だなと思ってましたね。濡れたんでカツラをうちのマネージャーにほいって渡したんですよ。ただそのマネージャーはですね、ちょうどそこに、そうですね、70センチぐらいの杭があったかな、ひゅっとかけたんですよ。その瞬間ゾクッとしたですね。というのはね、海を見ている時にはそうじゃなかったんです。実に気持ちよかった。ただ海から陸を見たらば、ちょうど濃い緑のジャングルな状態だった。そこに杭があって、長いカツラが濡れててひゅっとかけたもんだから、それ生首に見えましたよね。嫌だなと思ったんですよ。まあ、スタッフ全員揃って、今度はこの今私がいたこの浜と、それからその景色をですね、俯瞰で撮りたいと。どっから撮ろうかねって話になったんですよ。で、こう見てると向こうに綺麗なね、この高台があって緑が見えるんですよ。ディレクターが、あそこどうですかねって言ったんですよ。案内人のアメリカ人の青年が、ああいいですよって言ったんですね。よく見るとその緑の大地の上にコンクリートなんでしょうね、ごつい建物のようなのが見えるんですよ。なんだろうと思ったんですね。車に乗って移動しましたよ。まあ、ガム島は狭いって言うけど、それでも結構距離あるもんでしたよ。揺れながらね、だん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 登っていくんですよ。やがて車がっていうと緑の中こう入っていくわけですよね。あれなんだ、これ道じゃないやと思って、ずーっと行ったら突然眼前がファーッと青い空、あれって思ったらクッと曲がるんですよ。曲がったらばまた向こうにこう緑があって、それをスッと突っ切ったら途端に目の前が広いコンクリートで、まるであの飛行場の滑走路みたいなんですよね。なんだろうここはと思ったんですよ。車が止まった、降りてみた。それ広い駐車場なんですが、入り口がないんだな。あれこれ入り口ないやと思って、こっちを見たら大きなコンクリートの建物があるんですよ。あ、これだったんだなと思ったんですね。でも見るからにもう色がわからない、灰色なのか白なのか、建物であることはわかるんだけど、窓はある。でもそれ窓の穴だけなんですね。
中に窓はないんですよ。ドアの跡もある。でもそれドアはないんですよ。穴が開いてるだけ。そこから見ると異様な感じなんですよね。なんだろうなこれと思ったんですよ。でアメリカ人のその案内人の青年にここはどういうとこだって聞いたらば、彼がポツッとね、ここで昔日本の兵隊がたくさん死んでるんだったんですよ。この大地はだからその兵隊たちを血を吸ってるよって言うんですよ。嫌なとこだなと思ったんですよね。どうもこの窓から見た感じが異様な雰囲気なんで、あれ中ガタガタだけどこれ廃屋だよねって話したんですよ。日本語の上手い青年ですからね、そうだったんですよ。でこれ一体何の建物だって聞いたんですね。そうしましたら彼がね、これは精神病院だったって言うんですよ。だって長さがですね100メートル以上までの大きい建物ですよ。俺こんなの大きいのかって言ったらそうだって言うんですよ。その時私は自分勝手に考えたんですが、まあ、戦時中にねたくさんの方が精神を異常をきたしたっていうんで送られたって話があるんですね。まあ、だからもしかすると本国には作れない何かを作ったのかなっていうような感じがしたんですよ。でみんなで集まって打ち合わせしたんですね。じゃあここで撮ってどうでった瞬間に、これ不思議なんですがみんな一斉にその廃屋の巨大なビルのひょっと見たんですよ。なんだかひょいっと。そうじゃないんですよね。たくさんの視線を感じたんですよ。もちろん誰もいませんよ。でも感じたんだ。うわっと嫌な建物だなと思ったんですよ。そしたらそのアメリカ人の青年がこの建物の中を突っ切って向こうへ行けばあの大地に出れるって言ったんですよね。そうしましたらうちのマネージャーがね、全く申し訳ないんだけどとてもじゃない行けないから私残りますって言ったんですよ。そうしましたらそのアメリカ人の青年のその案内人ね、彼の会社の要するに上司である大阪のあのおばちゃんなんです。まだあんなおばちゃんで、この人もすいません私も行けないから勘弁してくださいって言うんですよ。で私はもういいんですよ、別に俯瞰を取るんですから、景色取るわけですから私関係ないんだけど、みんなが行ってくれって言うんですよね。行きましたよ。その海パンにビーチサンダルでもってひったひったついてと、アメリカ人の青年が行く私が行くビルの横手へ回ったの。そしたら穴だけの縁だけのね入り口がある、ドアがない。へえと思いながら入ってた瞬間、私見たの驚きましたよね。普通の状況じゃないんですよ。まず床がない。床が見えないんですよ。厚いスポンジだかゴムかわからない黒い部分と黄色い部分があって、それがブワーッと敷き詰められるようになってる。踏むと朝こう雨がさー降ったもんですからね、ふっちゃって言うんですよ。水が滲んでふっちゃって言うんですよ。うわーやだなと思った。いろんなもんが壊れて散ってるんですよね。それと同時に目に入ったのが、あらゆるもんがねじけてるんですよ。中にはもう机も何にもないですよ。長い廊下と部屋があるだけなんですが、そこ見たらこんな大きい10センチはあろうかっていうのはね、鉄のパイプがふにゃって曲がってる、ここにも曲がってる、みんな曲がってる。おかしいじゃないですか。普通まあね、廃屋の場合ですよ、人が越してったらばそのまんま残ってる。日本だったらきれいに掃除したら、掃除なんかしてない。いろんなもんがありとあらゆるもんがぐにゃぐにゃに曲がってる。鉄板がベローンと落っこってる、尖ってる、危ねえなと思ったんですよ。その中のものは全部曲がってる。ヘッと見た感じで言うと、凄まじいそのエネルギーがガーッとってたんや、そういう感じなんですよね。これ普通じゃねえな、何なんだこれって彼は分からない。ただ彼はポツッと私に言ったのは、前にこの建物を友達と探検したことがあるんだ。その時俺はとんでもないもん見ちゃったって言ったんですよ。真剣な顔で彼が言うんですよね。あ、そう。で彼はトットットって言って窓まで行きましたよね。その窓を飛び越すと向こうに渡れるだけの幅がある、はしけのような状態でもって、コンクリート40センチぐらいの幅でしょうかね、それが3メーターぐらいこう向こうへつながってるっていうのは、その下はっていうとね、深い穴になってるんですよ。溝ですよね。落ちたらもちろん危ない、だから渡れない。ガラス割れてるし、いろんなもん粉々になってて、悪いけどここ渡れないよって彼言ったんですよ。でも行こうと思えば他には道があるんだけど、どうするって言ったんですね。ただディレクターが、じゃあ悪いけどそっちから行かせてくれないかって言うんですよ。みんな行きたくないんだ、嫌な顔してるんだ。で私も行ったの。歩いて行ってひょっと気になったんですよね。そこにたくさんこの砂袋が置いてある、灰色の袋に入って、横文字がこうね印刷してあるんですよ。で彼読んだんだ、これなんだいって聞いたんですよ。そしたらその青年が、これは米軍のもんだ、なんで軍のもんかって、そうだって言うんですよ。おかしいじゃないか、なぜ病院にこんな砂袋が山になってるんだって言ったんですよ。だから彼がん指さすんですよね。その先見るとね、広い病室なんですが壁が穴だらけなんですよ。こんな大きい穴なんだ。
中に弾が残ってる。機関銃の弾ですよ。おい、ちょっと待てよ。病院の中で誰が機関銃撃つんだ。軍の袋これ一体何なんだ。砂袋これ何なんだって聞いたの、彼がわからないって言うんですよ。異様な雰囲気なんですよ。空気もね、ジャーッとくるんですよ。彼が黙ったりというか、スタッフも黙ってついていく、私も黙っていった。一回この地下の方へ降りるんですよね。タッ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 、雨が降ったもんですからね、水が溜まってピシャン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 、ポツンポツンと、なんだか暗い、なんかいろんなの転がって、暗い地下道、そこずっと抜けてって、また階段があるんだ。上がると別棟の2階でしたよ。向こうに大きい窓がある。言ったって窓の穴だけなんですが、そこから陽光が差し込んでる。ああ、よかったと言ってみた。やはりこの40センチぐらいの幅でまたコンクリートが向こうまで行ってる。下はこんな深い穴なんですよ。みんなバランスを取ってそこ渡っていった。と大地へ出た。ああ、気持ちいいね。大地の先まで行くとね、断崖絶壁ですよ。そこから眺めると向こうの方に、あの有名な恋人岬。また岬、また岬。あ、我々が行った岬があるなってあったんですよね。こっちはずっと、エメラルドグリーン、コバルトブルーの海がファーッと広がって動く、この雲の形がスーッと見えるんですよ。綺麗なもんなんですよね。で、右手側っていうと、こういうふうに湾曲してね、緑がいっぱいあって中に民家がポンポンポンと見えてる。綺麗だなぁと思った時、ふっと、なぜだろう。これ廃屋なんですよ、後ろは。なのに、私がいるこの今、この場所は、綺麗に草も木も変わってあるんですよ。ところがこの右手側の方も左手側の方も、うっそうとのジャングルだから。その青年にね、なんでここだけ金木さんも買ってあるんだって聞いたんですよ。ただその青年が、実はここはよく死体を投げ込んできた奴がいるって言うんですよ。なんだそれ、と。いや、死体が投げ込まれる。実際この草を買ったり木を買った時も随分死体が上がって、中には古い日本人の死体もあったんだって言うんですよ。はあ、だから死体を投げ込まれないようにして、この草や木を買っといたんだって言うんですよね。おかしな話もあるもんだなと思ったんですよ。まあ一応取り終わった。戻ろうかって言ったらば、どうもみんな嫌なんだな。うん、で、先頭をその青年が。あとディレクターだ。ね、あとクルーだ。私一番最後なんですよ。しょうがない。しんがりでついてきましたよ。さっきのその細いところを歩いてって、窓から中へ入る。みんな入り終わった。ところがこっちはどうやったってね、ビーチサンダルなもんだから足元が危ない。みんな靴なんだ。ちゃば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 。そして、地下へ向かう階段。ピチャン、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 ピチャン。避けながら、一生懸命。暗くなるからなかなかよくこう足元は見えないんですよね。ピシャンピシャンピシャン、みんなは一瞬だったら言ってる。早く帰りたいんでしょうね。どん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 行く。私はピシャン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 言ってるうちに、ヒュッと見たんですね。来るときは気がつかなかったんだけど、帰りヒュッと見たらば、なんだ、自分の右手にずーっと地下の通路が見えるんですよ。あの深い溝というのは、そこからきっと明かりが入ってるんでしょうね。あれ、こんなのあったかなと思ってこうやって見てたんですよね。へえと思ってひょいって引き立った瞬間に、そこに大きな鉄の扉が立てかけてあるんですよ。この建物どこにもないんですよ。窓も扉もなのに、そこに鉄の扉が立てかけてある。やけにでかい小さな窓がついてるんですよ。で、ね、ちょっとって言ったら、彼が来たんですよ。これなんだい、文字が書いてある。彼がそれ読んで顔色が変わったんですよ。なんだろうと思ったら、この扉、死体置き場の扉だって言うんですよ。と思ってね。言ったからもう嫌な顔してどんどん行っちゃうんですよ。私そのまま行けばよかったんだけど、なんか気になったんだな。なぜこの扉があるんだろうと思って、暗いんですがね、扉の反対側に回ってみたんですよ。またこうやってみた。うっすらと血が入ってる。厚い、そうですね、7センチはあるっていうかな。厚い扉ですよ。ふっと裏を見た瞬間、私ね、そーっとしたな。扉の裏、何があったと思う？無数の手の跡、黒い手の跡、バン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 つけるの、黒い手の跡、あれ血ですよ、絶対に。何百何十という手跡がビシャーッと、うおーと思ったね。おい、来てくれよ。彼来ましたよ。これ見ろよって言ったんですよ。アメリカ人の青年がそれ見たな。見た瞬間に彼がわなーっと触れてるんですよ。目に涙がこう溜まっててね、ガタガタ触れる様子が見えるんですよ。嫌なもん見たなーと思った。だってここ死体置き場なんでしょ。誰が叩いたの、誰の手形なの、これ異様でしたよ。で
彼はどんどん上がっていく、スタッフもみんなついていく、私もとか言った、どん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 みんな急いでいけるとこっちはビーチスタンドだろ、ついていけない、どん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 こうね間が空いていっちゃうんですよ。やだなと思った。まっすぐな通路ずっと続いてるの。下にはっていうとそのゴムだかスポンジだかわからないようなね、黄色と黒の変な感じのものがくちゃーっと床を覆っているんですよ。くちゃくちゃくちゃ、みんながやっぱくちゃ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 って取ると、その時にあれ変だなと思ったんですよ。というのはカシッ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 、足音はするんですよ、するけど我々見る限りそのゴムだかスポンジだか分かんないとこ歩いてるもんだからぐちゃぐちゃとは言うけど、その瓶の割れるようなガラスの割れるようなね、金属を蹴るようなそのカチンカチンカチンという音出るわけがないんですよ。おかしいなと思ったんですよね。へっと思った。通路がある、両側は部屋ですよ、ずっとドアも何にもないんですよ、コンクリートの壁だ。でもそっちも繋がってるらしい。そうじゃない、我々が歩いてるそのコンクリートの向こう、同じスピードで誰かが歩いてるんですよ。カシッカシッ、うわーやだなーと思って歩いてると、コーンとこうね、私こう引きずられましたよ。あ、天井からのコードに引っかかったかなと思ってふわっと見た、なんにもないですよ、なんにもない。と思って、なおも急いで一生懸命歩いてると、みんなどんどん行っちゃう。で途中まで来たら、なんか知らないけども、この印刷物のようなものがブワーッと通路いっぱい広がってるんですよ。散乱してるんだな。普通だったらね、こうして行ったならばそんなの持っていかずさ、それがパーッと散乱してるんだ。これなんだろうと思ったんですよ。こちらの部屋からこうダーッとこぼれるように、その中に薄い黄色と薄いピンクのほとんど正方形のねカードのようなものがあるんですよ。ひょいっと見ると端の方に写真が貼ってある、サインもある。これなんだろうと思ってね、しゃがみ込んでこう見てみた。しゃがんでこう見てみたらば、どうやら、まあ、カルテなのかなんか知らないけど、そういったもんですかね。1枚2枚何枚か見せたんですよ。白人の人も黒人の人もいるんだ。でこう見せてるうちに急にカーンと後ろられたんです。このところカーンとうっと思ったんですよ。その瞬間なんだけど、後ろにいるやつが分かったんですよ。でかいやつが後ろにいるんですよ。いると思ったの。この瞬間は恐怖でしてね、自分は違うと。もちろんこいつこの世のもんじゃないですよ。ゆっくり立ち上がった。ゾーッと背中の中で汗流れてきましたよ。もうみんな先行ってんだ、走ったら危ないなと思ったんで、ゆっくり行った。ゆっくりってだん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 足早めていったんですよ。ただ窓がない、その分だけ光が入っている。日差しの部分と全くの影の部分と薄さ部分があるから、先行く連中見えてきたんだけど、これはチラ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 するんですよ。明るいところ、暗いところ、薄暗いところでチラチラするんですよ。ああ、こいつ怖いと思って、何か言ったらおしまいだと思うから何も言わない、どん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 一生懸命した。汗びっしょりですよ。どんどん歩いて、だいぶ落ち着いた、だいぶ落ち着いた、もうすぐだなと思った瞬間に気がついたんだ。違う、それ違うんですよ。うちらのグループの人間じゃないんですよ。でかいグレーの服着た連中が前歩いてるんだ。これダメだと思ったから、そのまま右手にあるね塀飛び込んだんですよ。飛び込んで窓から見た、そこに塀がある。塀の向こうは我々の車がついた駐車場があるわけですよ。広いガレージが、出ようと思って、何しろ出ようと思って塀に移って、塀の上こう歩いてたんですよね。しばらく行ったらロケ車が見えましたよ。もうみんながちょうど戻ってくるところ、とっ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 と、よかったと思って行った。私が塀から飛び降りたらみんなびっくりしてるんですよ。どこから来たのって言ったら、いやちょっとね、言ったんですよ。その時にそのアメリカ人の青年が私の目をじーっと見てるんですよ。その目がね、な、あったろって目をしたんですよ。で私が彼の目じっと見て、うんって言った。そしたら彼も、うん、目をしたんですよ。何も言わなかった。そのうち我々そのまんまホテル帰りました。休憩時間ですよ。それでその後みんなで持って食事に行こうやということになったんですね。私のマネージャーがそのねロングヘアの方だ、これじゃあシャワー浴びるとき洗ってきますよって持ってったの。まあ彼はシャワー浴びるね、ついでにそのカツラも洗ってシャワーを壁にかけますわね。上にそのロングヘアのカツラかけて乾かしたわけだ。そこのホテルっていうのは大変有名なホテル、日本人とってもいいですよ。ちょうどフットボール型なんだな、海に向かって。私は13階の一番海側、スタッフやマネージャー全員は10階なんですよ。でその海側に向かって一番のどんちんところに、その部屋はレイアウトで言うとトイレがあってシャワールームがある、手前方にその浴槽があって、まあ、ここでシャワー使えるわけだと。向かい合うようにしてこちらに洗面台がある。
で鏡があるんですよね。だからそのままやってシャワーノルムね使ったし、浴槽も使ったからカーテンジャーッと閉めた。窓はあるけどはめ殺しですよね、開かない。食事の時間になってみんなわーっと出てた。散々飲んで騒いで帰ってきたんですよ。私も疲れましたよね。ベッドに潜って横になったら寝ちゃったんだな。時間は定かじゃないけれども夜中突然目が開いたんだ、うん、誰かが走ってくんですよ。タッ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 そのうちにドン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 叩いてる。それ私の部屋のドアなんだ。何事かと思ったんですよ。飛び起きて行ってカシャッと誰もいない、誰もいない。そのホテルは吹き抜けなんですよ、真ん中全部ね。だから通路がヘリについてるわけだ。だからどの部屋からも廊下を歩いてる人間見えるはずなんですよ。真ん中に橋を渡したような形になってエレベーターが4基あるだけ、誰もいない。一体何なんだろうと思ったんですよ。でまた布団に潜った。打ってた打ってた始まったんですよ。キンカーンキンカーンキンコーンなるんですよ。まだ早い時間なんですよ。起きてった。カチャッいいドアを開けるとうちのマリア立ってるんですよ。青い顔してね、あまり普通の状況じゃないんですよ。早いね、まだずいぶん早い、どうしたのって聞いたら、ええ、言いながら私の部屋がぐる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 歩いてる。何があったのかって聞いたんですよ。彼が言ったんですよね。みんなで飲んで帰ってきた。彼もベッドの中に潜り込んだわけだ。うつらうつらしてるとチャップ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 水滴の垂れる音がする。ああ、風呂場の方でさっき洗って置いておいたカツラの水滴でも落ちてんだろうと。それがだんだん大きくなる。チャップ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 ありえない。水滴はそんな大きい音がするわけない。怖くなってきちゃった。気になって洗面所行ってみた。明かりをつけた。ファーッと中明るくなった。でもなんかすぐに浴槽の方のを見るの嫌だから、鏡の方の洗面台を眺めた。鏡にちょうど後ろの浴槽の白いカーテンが見えてるわけだ。揺れてるんだってさ。ボコンボコンボコン。風ないんですよ。窓はめ殺したら風入らないですよ。ボコン。いる。カーテンの向こう後ろに誰かいる。うおーボコンボコンって動いてるから、後ろを見ないようにして下がらなきゃいけないから、そのままふわっと開けた。見たけど誰もいない。風もない。嫌だなーと思った。で目に入ったのが壁にかかっているそのロングヘアのカツラ。水滴が落ちてる。私その時ちょうどね顔をね焦げ茶色に塗ってたんですよ、メイクでもって。でこれが汗で落っこちるとね、ちょうどズボンが赤紫色になりましたよ。静けもしてチュポンチュポンチュポン色がついてる。へえこれだと思って、カツラの下ちょうど水滴が落ちるところひょっと見た瞬間にうーっ驚いた。カツラの下水滴が落ちるところ違う、そこには真っ赤な血だまりがあったんですよ。真っ赤な、それが細い糸を引いてね排水口から流れ出てるって言うんですよ。うわーと思ってシャワーでまたシャーッと洗って全部洗ってまた引っ掛けた。寝れない、寝る気にならないから部屋中の電気つけた。テレビをつけてみた。やってない。そうね、そうはね座って黙って冷蔵庫へ行ってカチャッと開けてね中のビール飲んだ。酔わない。またビール出してきて、さすがに疲れてますからね、何本か飲むうちにうつらうつら始まった。とどのぐらい時間が経ったか分かりませんが、後ろのところピチャピチャピチャ音がする。だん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 音が大きくなる。でも今度は違う。さっきは音が大きくなった。今度は確実に
自分の背中の方から誰かが近づいてくる。ピッツァピッツァ近づいてくる。どんどん来るの。ピッツァピッツァ怖くなったら立ち上がってファッと人を見た。誰もいない。うわーと思った。気になったんでもう一度洗面所に行ってみた。やっぱり初めは怖いから洗面台の方見てあげた。鏡に行こう、ある自分が映ってる。嫌だなと思った。別にカーテンは言えてない。ただ鏡の端の方にカーテンの端、カツラがある方が映ってる。風もないのにファーファーって揺れてるって言うんですよね。そのカツラのこの長い髪の毛のねシルエットが見える。嫌だなと思った。カーテン実はね少し開いてるんですよね。あれシャワー側の方が5センチばかり。ふわーと、その気はないんだけど見るとはなくこの隙間をこう見てしまう。カツラが見えてる。その時にカツラが動いて見えた。動くわけがない。引っ掛けたの。でもふーっと動いてみた。ふーっと、と思った。なんとなく目がじーっと動いた。動いてるカツラが、ふーっと動く。釘付けてるよ。じーっと見てる。ふーっと動いてた。動いたその瞬間、ほんのわずかな瞬間なんですが、そのロングヘアのカツラの間から焼けつった男の顔の半分と目が片方じーっとこっち見てたんですよね。うわーって倒れちゃった。その時から逃げたと思ったそうですよ。一生懸命で体が動いたんで逃げてきたって言うんですよね。いや何、私夜中に走ってくる足音とドアを叩く音を聞いたんだけど、あれあんたが逃げたいって気持ちが形になったのかなって言ったんですよね。夜が明けてね、みんな集まりましたよと。みんなが言うんですよ。昨日さ誰か走ってきてさドア叩いたよなって言うんですよ。みんながね、スタッフに来たんですよ。さあ私のあのカツラだけどさ、あれ人毛かいって聞いたら、AD君が、そうなんですけど何かありましたかって言うんですよね。何かありましたよね。ああその建物ですか。廃屋はもちろん今でもあります。全くこれ嫌なことなんですがね、ここ数年なんですが、毎年春頃になりますとね、私友達が一人ずつ亡くなってるんですよ。これは本当そうなんですがね、すごく寂しいことなんですけど、まだ亡くなるには早いみんな年なんですけど、な時やっぱり友人の一人がですね、体だいぶ壊しちゃいましてね、入院したんですよ。で彼はまあ無事に帰ってきたんですが、その時彼はね変わった体験してるんですよね。というのはもうかなり重要な持病だっていうと、こう部屋をですね看護師さんのそのセンターの前の方へ持ってくるんですよ、病院っていうのはね。そこ行ったら危ないぞというわけなんですけど、彼はそこまで行っちゃったんですね。で部屋にはもう何人かの患者さんがいらして、一番向こうに一人、その次に一人で、一つベッドが空いて彼の部屋だったね、だったベッドだったっていうんですが、結構薬も効いてますしね。でまあ手術前なんですけど、夜中にふっとこの目が開いたってんですね。ただまだ意識がぼーっとしてますから、何気なくふーっと見てましたら、イーってドアが開いたってんですよ。んーって見てましたら、ちいちゃな人影がそこにこう浮かび上がったってんですよね。なんだろうと思って見たら、とっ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 て歩いて一番端のベッドまで行ったってんですよ。どうも小さな女の子らしいんですね。それがベッドの寝ている患者の枕元に立ってじーっとその患者の顔を見てるって言うんですよ。何見てるんだろうな、患者さんの知り合いなのかな、それとね心霊の方なのかしらと思って彼もぼーっと見て、しばらくするとその子の姿も消えてて、いつ帰ったかわからないけれども元のまんまになってたんで、彼もふーんと思って寝ちゃったの。翌朝看護師さんが来たんで、って声をかけたら、あすいません当てにしてもらえませんか、なんか騒いでるような気配がしたんで、あれなんかあったんですかと、いや明け方一番向こうの患者さんが亡くなられたんですよ。いや今それ聞こうと思ったんだけど、昨日夜遅くに小さな女の子が入ってきて、
あの患者さんのところに立ったのは覚えがあるんだけど、心霊の子かな。さあ今あの心霊の方に連絡取ってますけども、あの身寄りの方もいらっしゃいますが、そんな子見えませんけど、入院患者かなんかにいるんでしょうかね。いやそれもないんですけどね。ああそうですか。いや気のせいかもしれないしと思って、でそれからまた何日かして、よりやっぱりこの薬効いてますんでね、変な時間に目が開くんだそうですよ。ふーっと目が開いた。で待ってぼーっと壁を見ていたら、ピーッと音がした。あんと思ってみると、ドアが開いて、またちっちゃな人がこう浮かんだの。あれあれ、この間の女の子じゃないかなと。そしたらその子またトッとっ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 と歩いて、その一つベッドを置いた向こうの患者さんの枕元に行くんだそうですよ。よせよ、どこ行くんだ。そしたらその女の子がまたじーっとこう顔、患者さんの顔を眺めてる。ずーっとまんじりともしないで眺めてる。さすがに気持ち悪くなっちゃったんで声もかけれないし、嫌だなあの子どうしたんだろうな。そのうちに女の子の姿も消えて元のようになっちゃった。はてなぁと思ったけれども、そのまま寝ちゃったってんですね。明け方またバタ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 、なんか歩き回って走り回ってする音が聞こえるんで、ふーんと目が開いた。看護師さんが世話しなく動き回ってる。で、自分のところにも看護師さんが来たんで、看護師さん、なんかあったんですか。あの、お隣のベッドの患者さんが、昨日亡くなられたんですよ。え？あ、そう。看護さん、昨日も小さな女の子が来て、隣の患者さんのところ覗いてるの俺見てんだけど、あの子誰なんだろうね。さあこの病院にはそんな女の子はいませんし、心霊かなんかの子かな。いやどなたも昨日は見えてませんから。じゃあ女の子が来て覗き込むと患者さん死んじゃうのかな。やだな、部屋でも変えてもらいたいなぁ思ってた。でいよいよ彼の手術があった。まあ手術は一応終わったんですが、またその部屋に戻された。まあ安静の状態ですよね。ところがなぜかふーっと夜中に気配がしたんで目が開いた。何かふっとここに気配がするんで、おぼろげにバーッと目でもって眺めたと、何かがここにいる、誰かが自分を見てる。何だろうと思って見上げると、小さな女の子がじーっと自分を見てる。うん、表情が全然変わらない。なんだこの子と思った瞬間に、あこの子だ、毎回毎回部屋に帰ってきて患者の顔を覗いてるのはこの子だ、この子に見られたら俺死んじゃうんだと思って、来るなよ帰れよ俺死ねねえんだからなって言ったら、ずーっと寄ってくる。来るなよお前なんか来んな、来るなよ俺は生きていかなきゃいけないんだからな、絶対来んな、帰ってくれよ帰ってくれよ、言うとどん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 顔が近づく。自分のところへうっすらした中から顔のひでとはっきりしてきて、だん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 その子の顔が見えてきた。でありったけの悪態と思いついた。お前なんか嫌いだ、お前なんか来んな、お前なんか最低だ、お前なんか大嫌いだ、お前なんか帰れ、お前なんか帰れ、お前なんか見たことない、お前なんか帰れと、その子はぬーって顔近づけて、うーってやったんで、ぐーっと倒れた。その子が去っていくような足音がかすかに聞こえた。と同時に、ワイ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 明るいライトが自分を照らしてるんで、ぼーっとして目を開けてみると、聞いたことのある声が聞こえてきて、だんだんよーく見たら見たことのある顔が出てきて、あれと思ったらみんな自分の知り合いだったりして、あーと思ったら、おいおい意識戻った、意識意識戻った、誰かお医者さんやってこい、お医者さんやってこい、よかった、声が入った。うん、その晩彼は峠を越したんですよね。生死の境をさまよったんですよね。彼言ってましたよね。
あれは自分の幻覚だったんだろうか、それとも本当に病院には死を呼ぶ小さな女の子っているんだろうか。でも考えたら、病院っていうのはあそこへ入って無事に元気になってまた再びこちらの世界へ戻ってくる人と、入ったらそのまま二度とこちらへ戻らないであちらへ行っちゃう人と、要するに生と死の境目、そういうところだから、もしかすると不思議な少女がいてもおかしくはないんじゃないかななんて思うんですよ。この話は語り継がれられて、まあ今や古典になりつつあるというのかな。で、残念ながらね、原型をだんだんとこの失いつつあるんですよね。まあどんな話か、新宿の超高層の中に N ビルっていうのがあるんですがね、そこの地下1階に下鴨茶寮というね、京都の有名な料亭なんですが、その支店があるんですよ。で、そこへその仕事の帰りにスタッフとみんな寄ったんですよね。ただ一人の女の子が私にいろいろとこの階段真似してくるんですよ。で、どうにかして私に話をさせようとしてるんだな。で、私もその気になって少し話し始めたとね、そこへその店長さんって方現れたんですが、背の高いね、まだ若い青年でしたね。稲川さんね、実は私もあるんですよって言うんです。話を聞くと、彼はまあ生まれは関西の人間なんですけども、高校出るとみんなバラバラになっちゃう。で、夏に一つなんか思い出作ろうかって話になったって言うんですね。それは彼らがよく遊びに行く場所があるんですよ。この琵琶湖があって、まあ、その支流というのかな、流れのところがある。で、岩場があって、そこがもうしょっちゅう夏場の自分たちの遊び場だった。仲間何人もいるんですが、そのうちの一人がね、その岩場からの飛び込みができない、じゃあ一つあいつが飛び込みできるということが我々の一つの記念にしようじゃないかっていう話になったそうです。まあこの店長さんは泳ぎ達者ですから、じゃあ俺が撮ってやるよ。で、カメラ持ってった。で、みんなはっていうと、その岩場の中心にしてずるーっと囲うようにね、みんな泳いでる。で、店長さんも浅いところでこう狙ってたわけだ。しばらくすると、おーやめろお前やめろって、こいつがおい行け行け、要するに飛び込まされるその彼ももう分かっちゃいるんですよね。はしゃぎながら飛んでくる。それを一人追ってくる。おれーうー行って、岩場のてっぺんやってきた。ピシャッピシャッ取ってたわけだ。とその彼がわーってバーン飛び込んだ。ピシャッ取ったわけですよ。ただ初めて飛び込んだわけですから、ちょっと心配なんで、みんなで、すぐに潜って探したの。あれいない。ん、水面に顔が出てこない。あ、どこ行ったんだかあいつ。おい、おかしいな。またみんな潜ってみた。いない。おい、いないぞ、おい。どうしたんだろうなって。いないよ。変だな。あいつ知っててさ、とか隠れてんじゃないかなって話になった。全然顔を表さない。まあ、そのうち出るだろうってんでみんな遊んだ。でも全然彼は姿を表さない。おかしいよなぁ、なんて言ってましたらね、向こうの方で人が騒いでる。なんだろう、なんか騒いでる。みんな面白いから行ってみようかって行ってみた。なんかどうも状況が違う。みんな走り寄ってってる。大変だーってのが聞こえてる。おいおい、なんか新しいのこれ違うぞ。どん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 近づいていくと、もう人間がずらーっと何かを囲うようにして並んでる。人の間のってひょっと覗いてみた瞬間、あ、ちょっと待って、はい、すいませんすいません、うわ、なんのことないですよ。あの岩場から飛び込んだその彼、その彼の死体が上がってるんですよ。もちろん警察が来た。まあこれ事故ですから、事故として扱われたんですけれども、不思議だった。ってのはその距離と今の自分たち行ったところ考えてみると、そんな簡単に彼が泳いでいけると思えない。陸に上がった姿を見てないわけだし、なんで彼がこんなところに溺れて上がるんだろう。納得いかないわけだ。おい、どういうことだろう。嫌な気分だ。まあもちろん葬式があって、思い出のその時間というのはすごい悲しい時間になってしまったわけなんですが、その時、おい、あの時写真撮ってるからさ、一応あれだけ焼いとこうやって話になった。で、その下鴨茶寮の店長さん、その彼が、じゃあ分かった、俺行ってくるわ。で、写真屋さんにお願いしたわけだ。すいません、これ現像お願いします。出来上がったし、取り行ったんですよね。そうしましたら、その写真屋の親父が、いや、実はいくつか焼いてない写真がある。はい、いや、これね、まあ焼いてあげる分には構わないんだけど、あんたら若いし、この写真は見ない方がいいと思って焼いてないんだと。いや、そんな、だって困りますよ、みんな。いやいや、それはわかる。わかるんだけれど、
これを見てしまったら君らな人生変わってしまうかもしれないから私は賛成できないんだかなって言った。でしょうがない、じゃあみんな相談してみますって言うんで帰ってったわけだ。そうすると仲間内がお前やつがねあんな死に方したんだと、確かに悲しいことではあるけども逆に言えばやつの最後の写真があるわけだろ、それが焼いてないってのはまずいじゃないか、撮ったのはこっちなんだと、判断するのは我々で写真屋の親じゃないんだからやっぱ写真もらいに行こうよ。でその店長さんともう一人友人が出かけてったわけだ。でやはり一応自分たち撮った写真なんで全部現像してください、でこっちで判断しますと。そうですか、じゃあ私何も言わないけどあまり進めたくないんだがなって、じゃあいついつ頃仕上げておきますよって言われたんですよ。行ってみた、写真受け取った、この写真ですよね、写真屋さんが出したんで、これですか、へっと見た、順繰り撮ってますからねと、岩の向こうからこう逃げてくる、そう亡くなった彼の写真があるわけだ、元気だったわけだ、死ぬ寸前ですよね、ああ次の写真、岩の上にでうわっとはしゃいでるシーンがある、その次の写真、素人で撮ってるもんだからタイミング悪かったんでしょうね、ほっていうつもりがかなりもう下に向いて落っこってる、ふわっと水に飛び込もうとしてるんですが、その彼の真下ちょうど飛び込むであろうその位置に水の中からちょうど腰から出てた女性がいて、それがこう手伸ばしてるの、ぐーっと、でその女の伸ばした手の先のところ、指が触るぐらいのところに飛び込んでる人間の指がこう重なるように映ってるんですよ、ゾクーっとしたって言うんですよね、うおーなんだこれ、写真屋の親父があんたたちこんな人見たかって、いや見てないでしょ、こんなないんだから、だろ、だから私は見せたくなかったんだよ、店長さん言ってましたよね、稲川さん霊っていうのは人をさらってすぐに他の人持っていけるんですかね、すごい早いですよ、それって嫌な思い出になりましたけどね、以来あそこへ行ってないですよって話してくれたんですよね。東京浜町に有名な劇場があるんですよね、大きな劇場で、まあ大スターの方々が皆さんそこでもって看板張るわけなんですけどね、私昔ね、今新しくなりましたけど古かった時にたまたま先の友人が田村隆弘さん、田村正和さんの一番上のお兄さんですが、その方の付き人になったんでご挨拶がてら出かけたことがあるんですよ。ただね、行ってみて驚いたんですよね、看板さんの楽屋があるわけだ、田村隆弘さんで、斜め向こうには池内淳子さんの楽屋があるわけだ、大スターの楽屋があるわけですよ。なのにその楽屋の前っていうのは薄ら暗いんですよね、階段が一本こうありましてね、で下が廊下がすごく広いんですが、あらゆるところにいろんなものが積んである、物置場と同じなんですよね、古い看板やら旗やらが置いてある、あんなもんどかしゃいないなと思ってね、なんでこんな風に積むんだろう、ただ汚いばかりですからね、掃除すりゃいいって思ったんですよ。ところが聞いてみたら、あれはどかせない、どかしちゃいけないんだって言うんですよ。えと思ったら、どうもどうやらそういうことができない、たたるらしいんですよね。へえ、そんなことがあるんだなと、現実にそういうこと生きてるんだなと思ったんですよね。さてね、この劇場に古くから勤めてるね、おじいちゃんでもって名前をね、まあ、仮に中井さんとしていきましょうか、方がいるんですよ。でこの中井のおじいちゃんたまたま知り合いになりましてね、話を聞いたことがあるんですよ。この方はっていうと、戦前からずっと戦後にかけてそこの劇場でもって美術関係をやった方なんですが、話によるとね、まあ、戦争終わりましたよね、とじゃあ一体戦争終わったらどうなるかと、人間って面白いですね、物も食べたいで豊かな生活もしたいんですが、と同時に娯楽を欲しがるって言うんですよね。今までがつらい毎日だから娯楽が欲しい、でちょうどいい具合に戦地から帰ってくるわけですよ、俳優さんたちも人も集まってきた、でまた再び劇場が復活したわけなんですが、ただ困ったことに材料がないんですよ。で一本舞台が終わりますよね、でだって商業演劇っていうのは26日とか28日間とかやりますから、終わるとたかだか次の月の1日までの間にセット組み込むわけですよ。これは大変だ、大忙した、当時は一番下っ端のペーペーですからね、こき使われるわけですよ、ずいこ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 やる、トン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 やる、えらい勢いでもって寝ないでもってそう作るわけだ。さあ出来上がった、ところがそれじゃ済まないんですよね。というのはその頃はね、劇場へ、まあ、家のない人はないからみんな入り込んできて生活しちゃうって言うんですよ。だから入られちゃ困る、物取られてもいけないからっていうんで番をする人間が必要なんだ。でその中井さん、
番をするようにって言われたわけですよ、親方さんに。もう仕事も終わった、月の終わりですよね、一息ですよ。で明日のことがありますからね、でみんなお疲れお疲れって言っちゃった。あの広い劇場にたった一人ですよね。で夜の見回り行ったわけですよ、客席をこう見てもらった。もちろん誰もいるわけじゃない。でたまに客席の間にこう隠れてる人間がいるんで、それもこう探すわけですよね。いない、あ誰もいないな、大丈夫だな、シーッと静まり返って。で劇場というのはね、こう舞台がありますよね。舞台があるとそこから客席に向かってずっとまっすぐに花道というのが伸びてる。でその花道の下なんですが、暗い通路が地下にあって、それをずっと行くと階段がある。その階段をトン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 って上がっていくと、階段は天井にくっついてるわけだ。その天井をくっと上げると花道の出入り口になってるわけですよね。で客席を見た。で今度は花道からじゃあ帰ろうと思ってね、で中井さんそこをトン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 と降りた。真っ暗な細い通路、当時は貴重品だった小さな懐中電灯と思ってね、こう照らしながらひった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 歩いていく。あたりはシーッとしてる。やがてその通路が終わって舞台の下ですよね、奈落の世界ですよ。舞台があって、あの舞台の下もいろんな書き割りだ旗だ看板だったのがたくさん山積みになってる。そこを通ってしばらく行くと自分たちの宿泊する場所があるわけですよね。それでピッてピッてあるととね、声がした。んサラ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 声がした。あれあれあれと思ってると笑い声がした。たくさんの人が笑ってる。うわーと思った。今の今までシーッとしたのに突然笑い出した。なんだこれ、誰か来てんのかと慌ててまたトッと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 花道として走っていって、ゆっくりとふーっと蓋を上げて周りをこう見てみた。人影がない。おかしいなと思ったら、なおもふーっと体をね花道のそこから出して通路の方からずーっとこう照らしてみたんですよ。でも誰もいない。笑ってたのにな、なわけねえんだけどなと思ったけど、いない。ならまた花道をトポンと閉めて階段をトッとッとッと降りて、暗い通路ひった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 やってきた。そしその通路が終わっていよいよ舞台の下ですよね。はっと曲がった瞬間、またすごい声がする。その瞬間、うっと思って、そうか、先に帰った親方たちが俺が一番のペーペーで若造なもんだからからかってやがんな、そんなもんで怖がるか。やっぱりなかなかどうしてね、根性が座ってるわけですよね。冗談じゃねえよ、俺をからかいやがってふざけるなよと思った。よし行ってやろうと思った。真っ暗闇ですよね、小さな明かりが照るだけ。それでこう言った。笑ってる。笑ってる。その時おかしいと思った。人数が多すぎる。そんなにスタッフいないんですよね。おまけに女の声がする。女なんか一人いない。おい、おかしいでこれ。嫌だなと思ったけど、そこを突っ切んないと帰れないわけですよね。大回りするのも嫌だ。ちょっと行きゃもう自分の部屋帰れるわけだから、行ったろうと思った。相変わらず笑ってる。それ反響してる。笑ってる。そこトッとッとッと近づいたら笑いが消えちゃったの。ん？なんだおい。思いながら、確かこの辺りだったよな、笑いが来たのだ。黙って通り過ぎようと思ったらどうにも気になるもんだから、えい、明かりをスッと向けた瞬間にうーと思ったんですよね。壁に舞台で使うセットの絵がこう立てかけたんですよ。大きい板のパネルなんですが、それ全部が人間の顔が描いてあったんですよね。それが一斉に口を開けて笑いながら自分のをじーっと見てたんですよ。うわーと思って帰って自分の部屋で布団かぶっちゃった。冗談じゃねえや、笑ったのはあいつらだ、そう思ってた。舞台が開いたんですよね。順調に舞台はずっと進んでる。もうあと何日かでもって千秋楽を迎えるわけだ。舞台も終わる。の時にね、やっぱりいつものようにこう留守番してましたらば、看板俳優さんのお月という方が来たそうですよ。で、すいません、ちょっと忘れ物しちゃって。というのは、この看板俳優さんの、要するにまあ、スポンサーというかな、そういう方たちいらっしゃるわけですよね。で、宴会なんかやってる時に、あれ俳優さんとは大体自分の身の回りのものを持って帰るんですが、
から台本もそうなんですけども、その飲んだ勢いでもって忘れちゃったらしいんですよね。劇場帰んないでそのままどっかに帰っちゃったらしいんだ。ところがそれを急に欲しくなったもんだから、夜のそんな時間に付き人にね、取ってこいって言ったわけですよね。それはしょうがない、嫌とは言えないから来たわけだ。でそこで中井さんが、じゃあ明かりつけようかって言ったら、いや明かり結構です、あの分かりますからって言ったら、いやいや明かりつけないと分かんないよって、あの場所分かってますんで行けますから大丈夫ですからって、明かりをつけてやろうと思ったんだけど、いいって。もちろん当時明かりといえばね、大変なあの要するにまあ簡単に使えるもんじゃなかったわけでね、かなり統制もあったわけですから、いろいろとで大丈夫って言ったら、大丈夫ですから、で暗い中これ手探りで行っちゃったって言うんですよね。さてその後になってこれ分かったことなんですよ。この若い人ね、暗い中階段をトントントンと上がっていったわけだ。あれ舞台ってのは面白いんですよね。客席と舞台をこう一体化してこう見てますよね。実はでも客席はいいんですよ。舞台があったりいろいろこう仕込みがあるもんですからね、作りが。それによって楽屋ってすんごい複雑なんですよ。階段をちょっと降りたらまた上がったりね、横へ曲がったりするんですよ。だから迷路のようになってるわけだ。おまけに音が漏れないよって壁がすごく厚いんですよね。ましてや楽屋に行くその壁なんていうのはもう窓がないもんですから暗闇ですよね。そこから行ったわけだ、手探りを持って。怖い、気持ち悪い。階段上がった、あ、大体ここだなと分かった。なんとなくうっすら明るいんですよね。へーと思って行ってみた。向こうに自分の先生のね、要するに楽屋がある。そのすぐ横側にもう一人共演をしている女優さんの楽屋がある。その楽屋がうっすら明るいんですよ。明かりが漏れてるんだ。あれこんな時間誰来てるんだろう思いながら見るとひょいっと見ると、でも女優さんがいるらしい。へえおかしいね、こんな時間何かやってるんだなと思いつつも、自分のその先生のね大看板の部屋行って手探りで持って物探してあったんで、あじゃあこれだと思ってさあ帰ろうかと思ったけど、なんとなく気になったんで、一体お隣さん何をしてんだろうと思いながら、のれんのね隙間からひょいっと覗いてみたと、女優さんが鏡に向かってペションと座って一生懸命化粧してるって言うんですよ。こんな時間に何だろうと思った。そのうちに、いやこの人は違うと思った。というのは着物はもちろん違う、それも質素な着物、髪の毛ザンバラなんだ。で一生懸命お城に塗ってる、ブツブツなんか言ってるんで、何を言ってんだろうと思ったら、消えないの、いくら塗っても消えないの、いくら塗っても消えないの、消えないの、いくら塗っても消えないの、いくら塗っても消えないのって言いながら、消えない消えないって一生懸命白いおしろいをね顔にこう塗り込んでるって言うんですよ。なんだろうこれと思った。チラッてこう横に顔が動いた瞬間にへっと見た。やけどの後のような雰囲気がこう見えたんで、うわーこれ誰だと思った。いくら塗っても消えないの、塗っても消えないの、いくら塗っても消えないの、消えないので、顔がぐるっと動いた瞬間に鏡の方に見せて目が行ってたもんですから見えたんだ。顔が半分焼けたられていて、目がこう飛び出した形になってるんですよ。凄まじい行商の女が一生懸命そこにお城を塗り込んでる。いくら塗っても消えないの、いくら塗っても消えないの、それ見てうーっと思った。這いつくばるようにして帰ってきたわけだ。それを中江のおじさん見たわけですから、どうしたのって来たら、いや何でもありません、いや何かあったんだろう大丈夫かって言った。これ中井さんにしてみれば経験がありますからね、何かあったなと思ったから聞いたんだけど、彼はやっぱり言えないわけですよ、付き人ですから。いやいや何でもありません、何でもありません、大丈夫です、言ってると顔は真っ青でガタガタ震えてる、腰が立ってないんだ。でちょっとありがとうでした、失礼いたします。で彼は帰ってきちゃった。はあはあ、あの若者きっと何か見たんだな、何か体験したに違いないと思ったけど、別に言わなかったんですよね。やがて舞台が終わったわけだ、千秋楽がすんの。そうしましたらね、その若者がやってきたって言うんですよ。実はですね、あの時お話できなかったんだけど、これこれこういうわけですと言うんで、その話をしてくれたんで、ああそうかって分かったんですけど、それで実は今日なんですって言うんですよ。大先生の楽屋でもってあれこれと片付けもしてましたらね、隣のその大女優さんの部屋から、その大女優さんが怒ってる声が来たんで、何を怒ってるのかなと思って聞くとなく聞いたらば、なんだやだな、誰私のお城使ってんの、すごく減ってっちゃうんだけど、どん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 減ってんじゃないのよ、おかしいわねって言ったんですよね。女優さん知らないんですよ。
夜に誰かが来て自分のお城を使ってることをね、そういう話のある劇場なんですよね。今は新しくなりました、立派なビルですね。そういう話は聞きませんけれども、そのあたりって昔からそういった出来事の多い心霊スポットではあるようですよね。栃木県に住んでる私の知人が聞かせてくれた話なんですがね、この人のところにあの親しい友人でもって木工所の親方がいるんですがね、ちょっとこう顔出したわけだ。で、おい、俺ちょっとそこ行きたいんでさ、乗っけてくれよって、この人の軽トラックひょいっと乗ってみた。で、乗って、あれどこ見たら、バックミラーがないんだよね。おい、この車バックミラーないのかいって聞いたら、親方が、いや、そうじゃないんだよ。気味の悪い女が映るんでさ、俺外しちゃったんだよって言ったんで、あ、なんだよそらって言うと、いやそれは実はなって言うんで話してくれた。それというのは年の暮れ、ここは木工場ですからね、で、まあ、出来上がった製品をお客さんに届けて、でその足でもって群馬県にある実家のお兄さんのところへ行く予定だった。まあ、ちゃんとその製品のは届けたんですが、で、さあじゃあ兄貴とか行こう、だー軽トラック走らせてるとエンスト起こしちゃった。ああよかった。この辺り修理工場なんかないんですよ。というよりも大体家があまりないんだ。で携帯電話でもってどうにかお願いして、いや待ってるんですが、これ何しろ田舎のことですからね、なかなか来ない来ないなーと、時間が経っていくと、やっとこの修理屋さんが来たわけだ。軽トラックが動くようになったんですが、もうその時にあたりだいぶ暗くなってる。でその時にね、まあこのあたり初めて来たもんですからね、その修理屋さんに、すいませんがね、こういうわけなんで、道を聞いた。一応カーナビはあるんですがね、とこの修理屋さんが、ああ、そうですか、でしたね、この道まっすぐ行くと、そうだな、一つ二つ目の十字路、これ右って曲がってください、これずーっと行くと橋出ますから、橋渡ったらね、二股の道があるんで、それ左へずーっと行くとそのまんま県道出ますよ、それあと分かりますから。ただね、これ右へ行っちゃうとね、山に入る道でもって、これがねややこしくなるんで、気をつけてくださいねって言ったんで、はいはい、どうも。で軽トラックがバーン走らせた。見るとカーナビは同じ方向指してるわけだ。ああ間違ってねえなと思いながら、あらと思った。今修理屋さんは一つ二つ先の十字路を右行ったんですがね、カーナビの方は一つ二つ三つ先を右になってるんですよ。この場合やっぱりカーナビ通り行ってみようかと。で三つ先の十字路を右に曲がってスーッと行ってみた。おそらく川でもあって橋渡るんだろうなと思ってたんですが、一向に橋に着かない。あらと思ってるうちに二股の道へ出たわけだ。うんと思って考え見ると、これが右の方向をね矢印立ってるわけだ。あらと思った。あ、そうか、さっきあの修理屋さんね、二つ先の十字路を右に吸ったわけだ。自分三つ先来たもんだから、あ、これ戻るんだなと思ったわけですよ。で右の方へふー行った。あたりはもうだいぶ暗くなってる。軽トラックバーッと走らすのかな。おかしいな。なんだか様子がどうもおかしい。自分は広い大きな道へ向かって走ってるわけだ。だったらだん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 明かりが増えてきて、家も増えてきて、車が見えてもいいんですが、さっきから一旦もすれ違ってない。だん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 家は少なくなっていくし、明かりもだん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 少なくなっていくし、どうもおかしい、変だぞと思ってるうちにどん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 暗くなってきた。弱ったぞかなと思った。山がぐっと迫ってくる。木々がうっそうとしてる。この上りの緩やかな道がずっとこう続いてるわけだ。ヘッドライトが闇をふーっと照らしてる。心細い。おい、なんだか嫌だなと思いながら、ひょい。カーナビ見るとこれが矢印があっち向いたりこっち向いたりしてるわけだ。ああ、ダメだこれ。
よかったなぁと。迷っちまったぞこらぁと言うんで、仕方ない。イヤホンのついた携帯電話と思ってね、その実家のおじいさんとかけてみた。と、長男のお嫁さんが出たんで、いやーもうなぁ、もう軽トラック故障してそれ直すんで時間食ってな、そこへ持ってきてこんな道迷っちゃってさ、こんな時間になっちゃったよ、今どこ走ってかこれ分からねえんだよって言うと、どんなところ走ってますって聞かれたんで、それがなこれどうもな、山がぐっと迫っててな、うっそうとした木があって街灯がポツンポツンたる木で、なあ今すぐの緩やかなこれ登りだからな、これ登ってるんだよ、どこなんだろうと言うと、向こうで、ああそのあたりそういう道多いんですよね、そこね、ずーっと上がっていくと、上を行く旧道とね、一つになるちょうど合流地点があるんですがね、そこよーく事故があって、人が亡くなってるんですよ。で、そこにね、車にぶつけられて、ひびが入ったカーブミラーがあるんですけどね、そのカーブミラー、時々ふっとね、車が映るんですけど、これが、無灯火で、フロントウィンドウが潰れた。事故車なんですけどね、すごい勢いでグーッと走ってきて、見るとその潰れた運転席で、右の目から頭の横にかけてざっくりとえぐれた女がね、髪の毛振り乱しながらハンドルを握って、いやー悲鳴を上げてるんだそうですよ。でね、これを見るとみんな事故に遭うそうですよ、気をつけてくださいねと言ったんで、そうでなくたって自分は心細いし、なんだか怖い、嫌なこと言うなぁと思った。思いながら前方見てると、ヘッドライトの明かりの先、あれどうやらそれ合流地点らしい、あカーブミラーがある、軽トラックがどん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 走っていく、あれあれひびが入ってんじゃねえかおい、じゃあそれこの場所かな、え嫌だな、そうかな、おいって言いながら、今の声、今の話し方、長男の嫁さんじゃねえぞと思ったんで、ところで、お宅とおちらさんって言うと、うん。って声がして、たまま頭回っちゃった。えあれふっ携帯電話を見ると、圏外になってる。なんだおい、おかしいぞおい。俺今一体、誰と話してたんだろう、あの女誰だろう、向こう行ってどっから走ったんだろうと思った瞬間怖くなってきた、おい勘弁してくれよと思った。真っ暗なみんなが、軽トラックが、走ってる。前方の合流地点、だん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 近づいてくると、確かに、ひびの入ったカーブミラーがある。それがぐーんって言ってきた。うおー、やっぱりこれかなと思って、ふっと見ると、そのカーブミラーに、ポツン、車が見えた。上の旧道をやってくるわけだ、明かりをつけてない無灯火だ、ええ運転席おい潰れてるぞと思った、うわーっとカーッと起きてくるんだ、エンジンを届かせて軽トラックすごいスピードでガーッと走る、でカーブミラーの横バーッと走り抜けたから、うわーっと気がついた、え自分が先にあのカーブミラー、それを追い越したわけだ。ということは、後からその例の事故車というのを追ってくる形になるわけだ。自分を追われるわけだ。いや、先に行かせなかったーと思った。ヘッドライトが前方を照らしてくる。いや、みんな、何か飛び出してきそうで妙に怖いんですが、もう夢中だ。あてじとーっと書いてる。来てんのかな、来てんのかな、もうそこまで来てんのかな、追われてんのかな、来てんのかなと思った。怖いけど見れない。横へ並ぶんだろうか、どうなるんだろう、うわエンジン音がしない、いやそうじゃない、自分の軽トラックのエンジン音がうるさいから聞こえてこない、と思ったんですが、気になるもんですが、ふっバックミラーに目をやったけど、とそのバックミラーに運転をしている自分の頭があって、そのすぐ後ろ軽トラックの小さなこのリアウィンドウがあるわけだ、外の黒い闇を映してる、それがこのバックミラーでもって見えるわけだ。何もない。
レアウィンドウの向こうは真っ暗な闇、車来てねえのかなと思った。その時に頭のすぐ後ろと思って妙な気配があった。なんか音がした、気配がする、と思いながらまたバックミラー見る。後ろの小さなレアウィンドウが映ってる。夜の黒い闇があるとウィンドウの端からなんかチラッと見えたような気がしたんだ。と思った瞬間スッとリアウィンドウの端から女の白い顔の半分ふっと現れたんで、うわーと思ったと、その女がそのままぐーっと顔を出した途端に、いやー恋ならない悲鳴を上げた。右の目から頭の横にかけてざっくりと揺られて髪の毛振り出した女がこっちをぐーっと見て、後ろが自分を見ながらギヤーッと悲鳴を上げた。親方もう夢中でもってバックミラー掴むとすらバーンと剥がしてザクッとアクセルを踏んだって言うんですよね。私の知人がね、あんたそれ本当の話かいって言ったら、この親方が真面目な顔で、ああ本当だよって言ったって言うんですよね。東京の文京区というところなんですがね、ドーム球場があったり東京大学があったりね、またあの昔からのねお店とかですね、やはり昔からのね住宅が残ってるんですよね。とても歴史があるんですよ。またたくさんの作家の方々がここにいたことがあるなんていうんで、かなりその文化の香りの濃いところですよね。そのせいなのか、なぜかこの印刷関係だとか出版関係といった会社が随分とあるんですよね。そんな中の一つ、そこへ勤めた川辺さんというね若いお嬢さんのこれお話なんですよ。彼女の会社はっていうと、要するに会社関係の、要するに業界誌、ね、それからのいろんなカレンダー関係や、まあ固い書類関係、そういったものを扱う、そういう関係の会社なんですよね。建物はっていうと5階建ての古いビルなんですよね。1階ではっていうとね、書類関係だなんだってしたこう印刷のものがね山積みになってましてね、それをあのパネルに載ってまして、小さなフォークリフトが出たり入ったりしながらトラックにこう積んでるという、そういうような風情がある。で3階4階5階というのは編集だったりとか一般の事務だったりする、そういうフロアになってるんですよね。ただ彼女は何か気になってるっていうのは、実はね古いエレベーターがあるんですよ。これがいつも2階を素通りしちゃう、止まった試しがないんですよね。降りる人間もいなければ乗ってくる人間もいない、いつもスーッと行ってしまう。それはまあ無理もない話で、実は2階というのは倉庫なんですね。ちょっと不自然なんですが、ですからあまりみんな用がない。でまた階段でもって下から上がってってね、2階をね通過してそのまま3階まで行く、4階まで行くって、そういう人もいませんから、大体2階は誰も行かない。でもどうもそれだけじゃないらしい。なんかこう見てると社員はなんとなくその2階を避けてるような、そんな感じがしたってんですよね。まあ、そんなある朝なんですが、会社やってきた。さあエレベーター乗ろうと思ってパンスイッチを押したんだけども、エレベーター5階に止まったまんま、なかなかこれ降りてこない。しょうがないな、じゃあ階段で行こうかなと。多少彼女にもこの好奇心があったんでしょうね。2階を見たことがない、で行ってみようって言うんで、カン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 上がった。やたらーっと暗い、他とは全然違う。うわー、なんだろうこの暗さ。エレベーターと階段というのはこう並んでるんですよ。でその前が少しのこのスペースがある、その向こうはちょっとパネルで仕切られてるんですね。そのパネルの向こうが倉庫なんですよ。でそのパネルの中央には薄緑色のこの木のね扉がはまってる。でその扉の一部はっていうと、そこに曇りガラスがこうはめ込んであるんですね。ちいちゃい金ポツンとついてる。要するに窓がないんですよ、暗いわけなんだ。でもなんだか嫌なね、据えたような匂いがするし、おまけにジメッとして陰気な感じ、嫌な雰囲気だな。これじゃあみんな来るわけないよな。そう思ってると、カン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 、誰かが下から上がってくるんで、ひょいっと見た。どうでも上がってこない、おかしいなと思うんですが、相変わらずクソ音の方は、カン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 、
と思って見るんだけど、やっぱり誰も上がってこない、上がってこないじゃない、と思うんだけれども、クソ音の方は相変わらずカッカッカッ、そんなどうもさ、そのパネルの向こう、倉庫の中からそのクソ音がしてるよ、見ればその曇りガラスの向こう、暗い、こんな暗い中で何やってんだろう、人なんかいるんだろうかと思ってると、カッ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 、だんだん近づいてくる、見ると同じ、じーっとそのドアの曇りガラスを見ていると、カッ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 、さっ黒い影がよぎったんで、うわーと思って、なんか未消に気持ち悪い、うわーやだ、うわーと思って慌ててトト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 、階段上がって4階行っちゃった、やだやだもうやだ、2階は絶対行くのやめようと、そう思った。まあそんなことなかった、ある日だいたい、まあその日の仕事も一応終わって、もうすぐ退社時間、帰りの支度をしてようかなと思ったらば、川辺さん、ちょっと川辺さん手伝ってくれる、向こうの方から先輩の佐藤さんっていう女性がね、声かけてきた。はい、行ってみると大きな段ボールの中、印刷物やなんかいろいろ入ってるわけだ、これが大きいで、この大きな段ボールを2人で持って2階の倉庫へ運びたい、はい分かりましたっていうんで、2人で持ってそれを持ってね、エレベーターに乗って4階からずーっと2階降りてった、チーンとカタカタとドアが開いた、陰気な感じにどうも嫌がる、一旦箱を出しておくと、先輩の佐藤さんが鍵出してね、ドアのところ突っ込んで、カキッ開けた、カキッのぼして、キーッドアが開いた、いやー何がふーんとする、うわー気持ち悪いと思ってると、その先輩が、私ねこれ来るたびどうもいつもね、なんか気持ち悪いのよねー言った、川辺さん自身もなんだか気持ち悪い、うわーと思ったらしょうがない、また段ボール抱えて二人中入ってった、歩きながらその先輩が、ここってねいつ来てもなんだか妙な気分なんだよねっていう、言われた川辺さんの方もなんかさっきからじーっと自分だけが見られているような、そんな視線を感じてる、やだやだ早く出たいな、やだなと思ってた、で先輩がどこでもいいからさ、空いてるところでこれ置いちゃいましょうよねって言うんで、はい一旦ちょうど空いてるところがあったんで、じゃあここ入れましょうか、よっこらせーのよっ、ダンボール入れた、初めて来たこの倉庫なんですが、中の状況はっていうと、床からてっぺんまで全部棚なんですよね、それがこう何列にもなってるんだ、それ一番突き当たり向こうの方には古い事務付けとか事務機がこうある、窓はあるんですがいろんなもん置いちゃってる、でもう退社時間も近い、時刻も時刻なもんですから、なんかうっすら暗いんですよね、早く行こうと思ってると、先輩が、あそれからねちょっと悪いんだけど、52番って書いたさ箱があるんだけど、それ探してくれない、私向こうから探すから、はい、あいやだと思ったけどしょうがない、52番探し始めた、何せすごい数ですからね箱が、見落としちゃうとあと面倒ですから、一生懸命やって、52番やってると向こうので、ピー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 、携帯の音がして、はいはい、あどうも、もしもし、あの佐藤ですけど、はい、ちょっとごめんなさい、はいはい、すいません、ちょっとよく聞こえなくてごめんなさい、すいません、ちょっとごめんなさいね、出てきちゃった、自分だけ一人、いやだと思ったらしょうがない、早く探してよと思うから、52番、あらないな、52番ないなやってた、カッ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 、自分の方へ近づいてくる、カッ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 、ああ来る来る来るなと思いながら、52番早く探しようと思って52番やってる、なおもカッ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 、自分の後ろで止まった、52番ってなら、あれ52番ありませんね言ったんだけど返事がない、そのまま52番やってると耳元で、取り返してやる声がした、もうやめてくださいよ、私それ苦手なんだから、
後ろ見たけど誰もいない、シーンとしてうわーと思った。その時はっ気がついた。そうなんですよ、先輩の佐藤さんサンダル履きなんですよね。靴音がするわけがない、いやだーと思った。出るに出れない、探さなくちゃなんない、しょうがないから、いやだやだと思ったら52番見て、次の音ないよって言った、52番ってやんながら先をひょいっと見る、突き当たりうっすらーっと暗いところ、古い事務机に向かってこちらに背中を向けてね、女性が座ってるの。あ、なんだやっぱり先輩だったんじゃない、人を脅かしてもと思ったもんだから、そうやってもうやめてくださいよね、人を脅かすの私苦手なんですから、もう怖くて何もできませんよ。近づいてってふっ気がついた、違う、それ先輩じゃない、着てる服も髪型もね、体つきも全然別の女性、それがたまーって向こうに座ってる。やだー、これ誰なんだろうと思った、妙な気持ちがしてきた。ふと背中を向けたまんまその女性がね、スーッて立ち上がったってんですよ。本当に自然にフーッて立ち上がった。それ人間できませんよね、人間だったらば椅子をひゅっとかけてよっこらせ乗せ立ち上がるでしょ、違う、それそのままスーッて立ったんでおかしいと思う。その瞬間川辺さん思った、違う、この人この世のもんじゃないんだと思ったのに、ザーッ体温が冷えていくのが分かったんですよね。油汗がチーッと体が震え始めた、体が動かないそのままと思ってると、女がスッと横向きになった、髪がファサーッと浮いた瞬間に白い首筋が真っ赤に染まってるのが見えた、と思ってると、女が横目でこっちを睨んだ、冷たい氷で恐ろしい目でこっちをじーっと睨んだのだから、腰が抜けちゃった、そのまま意識が遠のいていく、女はそのままスーッと棚に消えてっちゃった、ぼやける意識の顔、ピッタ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 、ごめんなさいね川辺さん、先輩の佐藤さんの声が入って、あれ川辺さん、パッパッパッ寄ってきた、佐藤さんに助けられて4階上がった。でこの出来事をあっという間に会社中に広まっちゃった。もう絶対に2階へ行くもんか、絶対に行くもんかと決めたわけですよね。ところがこれこういう会社ですからね、会社関係の仕事なんでシーズンっていうのがですね、その忙しい時どこも全部もう大変な大忙し、てんてこまいで遅くまで仕事が続いてる。川辺さんたちもそう、そのうちにだんだん人が減ってった。気がついてみたら残ってるのは川辺さんと先輩の佐藤さん、そしてその課の課長さんの太田さんという男性、これ3人だけ残ってる。すっかりいい残業になっちゃった。まあどうにか一段落ついた。へえお疲れさんね、へえとこの太田課長さんが、いやご苦労さんだったね、どうだ帰りにうまいものでも食べていこうかって言ってくれた。はい、ごちそうになります。この大田課長さんって方とても人柄のいい方でもってとても好かれてるんですよね。ですからみんな遠慮なくついてった。おいしい食事をいただいてお酒飲んでるうちにふっとね、ついこの間の出来事を先輩の佐藤さんが話したんですよね。というのもこの大田課長が長年この会社にいるもんですから何か知ってるんではないかなというんで聞いてみた。とこの大田課長が、ああ2階の倉庫ね、あそこはね昔は他と同じようなジムのフロアだったんだけどね、もう二昔以上前になるのかな、若手の男性社員とね女子事務員が親しく付き合うようになってね、まあ、いずれは結婚する約束もしてたんだな。そんな頃に先代の社長のお嬢さんって人がね時々会社に手伝いに来てたんだよ。である時この彼とそのお嬢さんが同じセクションで働くようになってね、そしたらこのお嬢さんが彼に好意を持ったんだな。お嬢さんは彼に恋人がいるとは知らなかったんだけどね、で彼の方もねこの可愛くて明るいお嬢さんがなんとなくこう気に入ったわけだ。で子供あろうに二股かけちゃったんだよな。
そのうちだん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 なんとなく愛情がお嬢さんの方へ傾いてっちゃった。別に将来だ得だ損だっていうわけじゃないけど、そうなってっちゃったんだな。で気の毒なことに恋人捨てちゃったんだよ。むごいことしたもんだよね。彼女結束痩せね、会社も休みがち、その人と会社を辞めてね、その後病院へ入ったって話聞いたんだけどね。その一方でこちらは話がトントン拍子でまとまって結婚ってことになったんだ。結婚式の当日はね、休日で会社休みでね、ところがどうやって入ったのか捨てられたその彼女がね、2階の彼の机でね、首を切って自殺したんだよ。吹き出したちがね、辺り一面真っ赤に染めてね、机なしに血文字でもって呪うというような字が書いてあったって話だよね。そのことがあってかどうか知らないんだけどね、彼も目をかけられたんだけども、大きな失敗いくつかこなしちゃってね。でまあその失敗が元というわけなんだろうか、まあ、さほどの出世はしなかったね。でまあそこはその後そこになった、そういうわけなんだよ。ああそうなんですか。この話を聞いてから2ヶ月ぐらいして、川辺さんこの会社辞めてよその会社に移ってるんですよね。ただ先輩の佐藤さんとは親しくお付き合いになった。どっかだったりとか電話でやり取りがあるわけですよね。でこの佐藤さんから川辺さんにある種電話が来た。出て、ああどうもいつものように話す。なぜかなんとなく佐藤さんの様子が違う。あれと思ってると佐藤さんが、あなた昨日の新聞見た？見てないんですけど何か。うん、あのね、この間ね、大高町の定年退職のね歓送会があってさ、課長は人柄がいいからみんな集まってね、二次会三次会すごく盛り上がったんだけど、その後課長の行方が分かんなくなっちゃったの。え、そしてね、昨日の朝なんだけど、うちの会社の2階の倉庫で血だらけになって死んでいる課長が発見されたの。え、あなたがほら女の幽霊を見たってあの机ね、あの机でね、首を切って死んでたの。周り中は真っ赤に血に染まってね、遺書はなかったんだけどね、机の中から古い写真が出てきてね、それって若い頃の大高町と若い女子事務員が二人で写ってる写真なんだけどね、あなた覚えてる？大高町がしてくれたあの話、恋人を捨てた男性社員ってね、あれ大高町本人の話だったの。取り返されたのよね。予知夢というのかな、ありますよね。うん、夢でもって何かこれから起きることをふっと見てしまうとか、いや何かの予感だとか、何かありますよね。これは夢ではないのかもしれないし、そうなのかもしれない。ですからどうぞあなたがね判断してみてください。まあ、仮に彩子さんとしときましょうかね。それは彼女が小学校の5年生の時なんですがね、夜2階の自分の部屋で寝ていたわけだ。で夜中に何だか知らないけどふーっと気配で目が開いた。と部屋の襖が開いていく。あらと思って見ていると幼い妹が入ってきた。で「うん、美香ちゃんどうしたの？」って声かけると妹は何にも言わないまんま自分のホテルに潜り込んできて、そのまま寝ちゃった。だから自分もそのまま寝ちゃった。朝になって目が覚めると妹の姿がないんで、あ、お母さんのところへ帰ったんだなと思った。後で妹に聞いてみると、お姉ちゃんのところ行ってないよ。
お母さんに聞いてみると、うんうん、ミカちゃんずっと私と一緒でしたよっていう。そんなはずない。妹は自分の布団の中入ってきて寝てたんだから。そしてまた足が過ぎてったの。寝ていて夜中なんだか知らないけど、ふっと目が覚めた。なんだか寝苦しいんで、うっと気がつくと、隣で誰かが眠ってるんで、と思ってみたら、これ妹なんですよね。すやすや眠ってる。いつ来たのか、いつから布団に入ってるのかわからないけども、気持ちよさそうに寝てるんで、そのまま自分寝ちゃったわけだ。翌朝目が覚めると妹の姿がない。あ、お母さんのところで帰ったんだなと思った。後で妹に聞いてみると、うんうん、お姉ちゃんのとこ行ってないよ。お母さんに聞いてみると、あ、美香ちゃんずっと私と一緒でしたよ。おかしい。それはおかしい。そんなはずはない。どうやら自分では気がつかなくても、時々この妹の美香ちゃんは自分の布団の中入ってきて眠ってるらしい。そしてそんなある晩なんですがね、夜中にふっと目が覚めた。なんだか眠れない。眠れないままずっとこう天井見てるわけだ。そう、カタッ。つーっ、襖が開いた。で、妹が入ってきた。黙ってると、お姉ちゃん、起きてるって言った。うん。って言うと、布団に入ってきた。そして眠っちゃった。しばらくして、この愛子さんがね、布団から出てトイレへ行った。自分の部屋は2階ですから、トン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 と階段降りて行って、で、お母さんの部屋のとこ行ってみた。多分お母さんは、部屋で、布団で一人で寝てるわけだ。で、確たるその証拠を掴んでやろうと思ったんでしょうね。お母さんの部屋のところに行って、襖をスッと開けた。と、小さなからポツンとついて、部屋の中薄暗い。ふっと見たら、あれ？なんと布団の中にお母さんと一緒にちゃんと妹寝てるわけだ。え？そんなことはない。妹は今、自分の部屋で布団の中寝てるわけだ。え？なんで？おかしい。変だなと思った時に、ふっ。自分の背後に視線を感じた。なんだろうと思って、ひょっ。振り向くと、暗い闇の中で、もう一人の妹がじーっと自分のことを見つめてたんで、ゾクッとした。でもこのことは誰にも言わなかった。お母さんはもちろん、妹に言ったんでは妹はかわいそうだから、黙ってたんですね。そして、気が過ぎてった。そのうちに、ああ、あれ夢だったんだな。自分が勝手にそう思ってたんだなと思うようになってたんですね。そしてこの彩子さんが、高校生の時、あることがあって、実は妹は双子だったってことを知ったんですね。お母さんに聞いてみると、お母さんあんまり話したくないようなんですが、実は妹は生まれた時双子だった。で、生まれてすぐに一方が亡くなってしまった。で、妹にはそのことは言わなかったということを聞いたんですね。ああ、そうか、そうだったのかと思った。そしてまた、年月が経っていって、彩子さんが社会人、この妹の美香さんが高校生。その日は休日なんでね、彩子さん、自分の部屋でもってゴローンって横になってた。寝るともなく、起きるともなくゴローンって。と、カタッ。襖が開いて妹が入ってきて、ねえ、お姉ちゃん知ってたでしょ？私たち二人いるの。双子ってさ、普通は、一人が一つずつ命を持ってるから、二つあるわけじゃない。でも、私たちってさ、命が一つしかないから、長生きしないんだよね。って言って、出ちゃった。ほんで、愛子さん、ふっ、悪いかと。え？そうか。妹は知ってたのか。と思った瞬間、ふっ、小学校5年生のあの出来事を思い出した。ああ、そういえば、と思った時に、あれ？おかしい。妹は今、研修旅行でもって海外に行ってるわけだ。あの子なんでうちにいるんだろうと思った瞬間に妙な不安が襲ってきた。
心臓がドクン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 だった。なんでどうしてなんだろう思った瞬間、下でドゥルッドゥルッ電話が鳴った。あっ、異常のない不安を感じたと、はい内田ですけどっていうお母さんの声がした。なんだか知らない、心臓がドクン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 して妙になんだか怖い、なんだか不安だ。ドクンドクンドクンして、はいはいはい、お母さんの声がしてる。ドクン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 、異常ない不安がある。ドクンドクンドクンしてる、はいはい、黙って聞いてる。電話が切れたと、下からあやちゃん、ミカちゃんが、ミカちゃんが死んじゃったというお母さんの声がした。バスの事故だった。中年のご夫婦が友人の工芸作家に誘われてね、その方の福島県にある工房に車で出かけたわけだ。ところが予定を随分過ぎてもね、まだ着かない、だいぶ遅れて、もう少しでもってその目的地。季節はもう秋も深まって11月、時刻はというともう6時を回ってる。本来でしたらば紅葉で綺麗なんでしょうがね、辺り真っ暗、何にも見えないな。ちょうど茨城県から福島県へ抜ける山あいの道、街路灯もなく暗い道を車だけがブーッと走ってる。ヘッドライトが前方を照らしてる。そのうちに細かな雨が降り出してきた。と、もやが出てきた。しばらく行くとね、奥さんが、あら、あれ人かなって言った。もやの中前方に影がポツンと見える。こんな時間にこんなとこに人がいる？おかしいよな。なんだろう。旦那さんもそう思ってた。と、少し経つと奥さんが、ああ、あれ違った。あれバス停だって言った。車ずーっと走ってって、やがてその辺りをスーッと通り過ぎた。ひょいっ、見るとそこに、古いバス停の標識がポーン立ってる。あ、本当にバス停あったんだね。と、奥さんが、ねえ、こんなとこバス通るのって言うの。どうだろうな、人は見かけないし、人家はないし、こんなとこ通るのかなって言いながら、話をしているうちに車はやがて平地に出たわけだ。街路灯もある。向こうに人家がちらちら見えてきた。で、走ってって工房へ着いた。どうも待ちくれた友人が出てきてね。おいお前待ちくたびれちゃったよ、参っちゃったよ。どうしたんだ、早く上がれよ。座敷へ上がって食事をしながらね、一杯始まったわけだ。ありゃこりゃおしゃべりしているうちに、おい、来るときな、あの山あいの道でもってバス停の標識が立ってたけど、あんなとこ前バス通んのかい？言ったら友人が、うん、はあはあはあ、あそこな、昔病院があったんだよ。で、近くにな、その職員の宿舎ってのがあってな、で、ちょっと離れて何の施設か知らないけど病院の施設があって、ずいぶん入院患者もいたんだよ。で、その職員だとか医者だとか、まあ見舞いの人を乗せるためのな、駅からの送迎バスが出てな、あれそのためのバス停なんだ。いや、もっともな、もう病院は遠の昔に移転しちゃって、で、その施設の方も取り壊されてな、建物は全くないんだけどさ。そうか、バス停だけはまだ残ってるんだって言った。一泊して翌日、まあ、工房でもって作品を見せてもらったりしながら、あとはね、色づいた綺麗な山やその川を適当に散策して、で、楽しんだ。さて、帰ろうという段になってね、早く帰ってもな、街中でもって渋滞に巻き込まれちゃ嫌だから、うん、もっとゆっくり帰ろうや、楽しんだ。夜の8時ごろ、工房を後にして、ずーっと車で行ったん。やがて車はね、福島県から茨城県へ抜けるちょうど山の道に差し掛かったけど、奥さんが、この辺だったわねって言うんで、おお、そうだな。と、霧が出てきた。車は相変わらずずーっとしてる。徳さんが、あ、あった。うん、見ると霧の中、なんかポツンと立ってる。
うん。って言ってるうちの奥さんが、あれあれ人みたい。うん。見ると、影がこう動いてる。車がだんだん近づいてったら、どうもそれ女の人らしいんだ。おい。こんな時間にこんなとこでもって、女が一人。それも明かりも持たないで、おかしいよなぁ。なんか妙に思ってた。どうもそのバス停のところで立ってる。あれバス待ってんのかしらね。いや、なんて言ったってこんなとこバス通んないだろう。何か事情でもあるんじゃないかな。場合によったら乗せてやるか。って徳さんも、そうねって言うのが車がブーッとしてた。ヘッドライトの明かりが、その女の人をふーっと照らし始めた。と向こうも気がついたんでしょうね。ふーっとこっちを向いて、片手を上げてね、近づいてきた。車ゆっくりスピードを落としていった。だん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 近づいてる。女が向こうから出てきた。これがザンバラの髪なんだな。もう秋も深まって11月というのに、着ているものというとね、病院の入院患者が着るような薄い寝巻き。はてーと思いながらずーっと言った。やがて車が止まる。向こうからその女がだんだん近づいてくる。奥さんが手を伸ばして後ろのドアのロックを上げようとしたと、ん？旦那が言った。え？と思った。うわっ、小さな悲鳴上げたんで、奥さんもひっと見た瞬間にギャー悲鳴上げた。全身がまるで骸骨のように痩せ細ったその女、老婆なんだか若いんだかわからない、ドクロのような顔をして、目がぐーっと落ち込んでる。その目がザンバラの髪からじーっとこっちを見ながら近づいてきて、くっ車の取っ手掴んでガタガタッとガタガタッと擦り始めたんで、うわっと思って二人逃げようとしたと、運転席の窓のとこギューッと来てね、窓ガラスに顔をひたっつけて中の鳥をじーっと眺めながら、ちくしょう、もう奥さん触れたっきり、どんな夢中でもったアクセルブーッと離れない、ついてくる、もっとフーッといったら、ほっといなくなった、よかったと思って、ほい、バックミラー見たら、後から追ってきてる、うわーと思って、グーッと車がブーンと、ほいっと、まだ追ってきてる、うわー、もう無我夢中ですよ、アクセルガーッと、キャーン、しばらく行って、ひょっと見ると、もうミラーに映ってない、ふー、車のスピード落として。いやー、私が20代の頃なんですがね、ちょくちょく行っていた渋谷の居酒屋さんがあるんですよ。まあ値段も安いんですがね、そこはあのお客さんの顔ぶれがね、またちょっと変わってて面白いんですよね。そんな中にその女性週刊誌の記者の方がいましてね、その人私よりはまあだいぶ年上でしたけどね、でよく会うとあるから話をするんですがね、まあそんな頃なんですがね、当時この方はその女性週刊誌の中の旅のページを扱ってたんですね。当時今どこどこがとってもお花が綺麗ですよ、こういうお店がありましてね、その店にはこんなおばちゃんがいて、こういうものを作ってくれますよとかね、ここ行くとこんなものが取れますよってのを紹介する、結構これ人気だったんですね。でたまたまその時に上高地へ行ってみようってことになったんですね。これ当時ブームだったんですよ。まだその首都ブームなんてのは来るはるか前の話ですからね。で上高地、芥川龍之介の河童で有名な場所ですよね。でまあ穂高だとかね、槍ヶ岳だといったのは景色もいいわけですが、その周辺にどっかいいとこないだろうか。で、まあ、地図を持って、これは足で持って探すわけですからね。で今まで誰も知らないようなところを見つけるわけだ。でこの人は自分の 125cc のオートバイに荷物を軽くちゃっと乗っけて、それでバーッと出かけたわけだ。であちこち回って、この道行ってみようかな、ここにあるんじゃないかなと、あこのお店面白いな、ここにこんな人いないから、まあ尋ね尋ね探し探し自分で行ったわけだ。もともと嫌いな方じゃないですからね、夢中でやってるうちに気がつけばずいぶん日は傾いてる。山のことですからね、日がふっと山の向こうに入ってしまったらもうあたり暗くなっちゃうね。これ終わっちゃったな、ずいぶん暗くなってきちゃったし、もうそろそろ引き上げようかと思った。ところが地図は持ってるんですが、あちこち回ってるもんですから、あまりはっきりと今自分がどこにいるかこれわからない。町の方角というのは大体の見当はつくんですがね、結構距離がある。まあどっかで宿を探そうというのは、どこへ自分が行くかわからないんで、要するに宿を予約してないわけですよね。オートバイに乗ってドーッとバタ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 やってくと、どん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 暗くなって、嫌だなと思ってるうちに、どうやらそれ古い街道の跡らしいんですがね、全く民家がないんですよ。
そのうちふーっと霧が出てきた。あら、やだな、霧になっちゃったなと。これがどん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 霧がこう下ってくる。辺りは暗くなってるし、気が出てくるんで気持ちが焦ってくるわけだ。やったなとか、何やかなと。やがて行くうちに向こうにふっと霧の中なんですが、古い木造の建物が見えたんだ。あれと、あれもしかすると宿じゃないかなと思って、バタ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 って行ってみた。木造の建物が建ってる。2軒並んでるんですね。ところが2軒とも戸が閉まってる。どう見てもこれ人が住んでるとは思えないんですが、まあ一応降りて、すいません、ごめんください、すいません、返事がない。あー、やっぱりダメか、しょうがないなと思ってオートバイに乗って走り始めて、ふっと見ると道の反対側ですよ、向こうに同じような木造の建物なんですが、うっすら明かりが漏れてる。あ、あれ宿らしいな。行ってみると宿の看板も出てるんで、あ、よかった、助かったと思ってね、すいません、ごめんください、すいません言うと、はいっていう返事が中からしたら、あ、よかったな、助かったかなと、ガタッガタガタッと巻いて、70半ばを過ぎたくらいのおじいさん、細い体でもって、はい、顔出したんで、あー、すいません、今晩こちらに泊めていただけないでしょうかって言うと、このおじいさんが、あー、そうですか、実はうちは5年前まではね、宿屋やってたんですがね、女房が亡くなって人手がないもんですからね、もう今やってないんですよって言った。あ、そうですか、じゃあこの辺りにどっか泊めていただけるところはないでしょうかねって言うと、いやー、この辺りにはもう民家はないし、これから町へ行くというのもこれもお気の毒だし、そうですか、じゃあこんな具合で何のおもてなしもできませんけれども、もしよろしかったら泊まるだけでしたらね、どうぞうちにお泊まりくださいって言ってくれたの。あ、よろしいですか、助かります、言うんで、まあ好意に甘えたわけですよね。で、2階の部屋案内された。昔のこの電球ですよね、それにこうカスがついてる、小さい豆電球もついてるわけだ。じゃあお世話になります、部屋入って、そのぼやーっとしてる明かりの中でひょいっと見たの。よく見たら結構作りいいんですよね。おお、これ結構作りはいいんだな、昔はさぞかしだったんだろうなと思いながらね。で、小さなテーブルを借りて、そこでもって今日の取材のまとめしてた。トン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 、一トン、一トン、一トン、トン、階段を上がってくる足音がして、えー、ごめんなさい、スッと襖が開いた。おじいさんが、この布団使ってくださいって言うんで、布団持ってきてくれて、ふっと置いたんで、あー、助かります、ありがとうございます。おじいさんまたトン、襖閉めて、トントントン、降りてった。普段よく持って歩いてるポケット瓶があるんで、今度それを出してね、クッと見ながら、ああ、もう少しやっちゃおうと思って、こうやってと、ああ凝ったなと思って、へって気がつく、結構いい時間なんで、ああ、じゃあもう今日は寝ようかってんで、布団に潜り込んだ。体疲れてますからね、いい気分で寝ちゃったんですね。シーンとした、寝てるとなんだか知らないけど、ふわーっと顔にくっついてくるんだ。また何かふわーっと、今度、うん、なんかこう変な音が降ってきたら、やってるうちに目が開いちゃった、なんだろうなーと、うん、小さな豆電球、あたり暗い闇なんではっきりとは見えないけど、なんかこう触ってるもの、あ、髪の毛だと思った。うん、自分は髪の毛短いんだ、こんなにあるわけないんで、なんだろうって、うわっって私が隣で持って触って髪の毛に触った、うわっと闇の中、隣に髪の毛があるね、肘が肩にぶつかった、うわっ隣に誰かいる、いや隣じゃないんだ、自分の布団に誰かが一緒に寝てるんだ、とうっすら化粧の匂いがしたんで、なんだおい、これどうなってんだろう、怖さも怖いんですが、なんか不思議な気持ちになって、一体何だろうこれと、かすかな薄上がりの中、ふーっと見ると、どうやらバサーッと頭から髪の毛かぶって横を見て、こう女が寝てるらしい。なんだよこの女と、どうにも気味が悪いわけだ、で気味が悪いし、じゃあやっぱ顔を見ようかなと、怖いながらも自分の指先でもって、女の子の髪の毛ね、ふっ指を入れてスーッてかき上げた途端に、あっ、寝てるとばっかり思ったその女、
はっきり目が開いてこっちじーっと見てるんで、うおーっと思った。なんかスーッと起き上がってくるの。あらーっと。で、そのまま立ち上がっちゃったの。こっちは何にも言えないでいる。で、襖のとこ行って、開けた。で、廊下へ出て、パタッ、襖を閉めて、行っちゃった。なんだあれ。あれなんだあれ。なんであいつは寝てたんだろう。あれ何者なんだろうと思った。トイレ行ったのかな。また来るのかな。なんとなく気味悪いけど、なんか不思議な気持ちで、なんだろう。まあ元は記者ですからね。そうこそうちに、両手見たろうと思って、自分起き上がってね。今女が出てったこの襖、スーッと開けて出ようと思った瞬間、あらっと思った。目の前、押し入れなんだ。廊下なんかじゃないんだ。ええー、と思った瞬間よ。じゃあ、おい、今のあいつ、この世のもんじゃないのかと思った瞬間、ズカーッと来て、もうびっくりしたもんですけど、どうしようと思って、向こうに襖から開けた、そっち廊下があるんで、見た階段なんで、そっち、タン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 と、廊下の先、うっすら張り守れてんだ。ああ、と思って、すいません、ごめんなさい、すいません。いや、もう申し訳ない。すいません。中で、はーいって声が出た。ずーっと出たら、おじいさんがいた。小さな後ろ張りの中、布団の中でこう、体を起こして、おじいさんがじーっと見てるんで、すいません、今ですね、話をするとおじいさんが、ああ、そうですか。実はね、この辺りって昔小さな車がありましてね、何軒か女郎屋さんがあった。ここもそうだったんですがね、で、まあ、廃業したんで、それを私が買って、女房とずっと宿をやったんですがね、いやもう、この辺り、長いこと客はいませんからね、しばらくぶりにあなたがお越しになったんで、きっと女王が嬉しくて顔を出したんじゃないですかって言った。で、警察に、うおーと思った。冗談じゃない。どうも怖いんで、ああ、すいませんでした。部屋に戻ったんですが、寝る気にはならないんでね。そのぼやーっとした明かりつけたまま、こう、じーっと来てた。これが春先だったんで、早くに日が上がるわけですよね。外がうっすら明るくなってきた。はあ、もう言いたくない。じゃあもうすぐ行っちゃおうって言うんで、布団を畳んで荷物をまとめてね、で階段をトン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 と。で、廊下の先、おはようございます。すいません。おはようございます。返事がない。俺おかしいな。ちょっと、ちょっと、なんか様子が違うんで、スーッと、あら部屋の中もぬけるから、誰もいない。あちこち雲が座ってるんだ。床にスーッとこう、埃がね、こう溜まってるんだ。と思ったけど、まあ、当時ですから、お礼のね、2000円を置いて、で、宿を出た。オートバイに乗って、バタバタバタ。で、まあ、そこを後にしたわけですよ。まあ、あちこちこう、回りながら、やがて、時刻は10時も過ぎた頃、ところどころお店も開いたんで、食事所へ入ったわけだ。で、朝ごはんを食べて、そこの年配のおかみに、実はね、こういうところがあったんですがね、って聞くと、いや、私、ここの生まれなんだけど、それね、って、あ、でもね、確かに昔ね、あの車のようなとこありましたよ。まあ遠の昔なくなってますけどね、確かそこを取り壊す時にね、なんだか家の下から人の骨が出たとか言って騒ぎになりましたけどねっていう話聞いた。これ結構週刊誌に近いんじゃないかなと思って、で早速またオートバイに乗って行ってみた。バタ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 、確かこの辺りだろうなと思ってね、行くんですかないんですよ。行ったり帰ったりしたんですが、とうとう見つからなかったそうですね。どうやらそれは霧の深い死に現れる幻想か幻覚か何かなのかもしれないですね。土地の人たちは昔からこの浜に近づこうとしない。青い海、白い砂浜、美しい海岸なんですが、確かに人の姿がない。この海岸では人がさらわれるという噂がある。そしてその昔、この浜一面に死体が打ち上げられたことがある。それは終戦後、ソ連に抑留されていた人たちが引き上げ船で帰ってきた。そして上陸を目前にして船が海底の機雷に接触して爆発した。そして全員が死んだ。沈んだのはこの船ばかりじゃなかった。ソ連の潜水艦が
魚雷攻撃をして撃沈したという話もある。口では言いつけたような苦労をして命がけで生き延びて、ついに夢に見た祖国を目の当たりして、その喜びもつかの間、海の木図と消えたこの人たちの無念さというのはいかばかりだったでしょうか。中には怪我をしながらもどうにか祖国にたどり着こうと必死で泳いだ方もいたそうですが、力尽きて海の底に飲み込まれていったそうです。そして波に運ばれてたくさんの死体がこの浜に打ち上げられた。この人たちは死体となって日本にたどり着いたんですね。さて、そんな犠牲者が身につけていたカバンや、死んでもしっかりと握って離さなかった手提げ袋、そしてリュックサックの中身まで、この土地の心ない一部の人が持ち去ってしまった。この人たちは全員不幸に見舞われたそうです。風の強い日になると沖の方から泣き叫ぶ声や悲しい悲鳴が風に乗ってこの浜に運ばれてくるそうです。土地の人たちは耳を塞いで決してこの浜には近づかなかったそうですよ。今でも時折砂の中からその当時の犠牲者のものと思われる品が見つかることがあるそうなんです。年月が過ぎて、まあそんなる時なんですが、仕事でこの土地へやってきたある電機メーカーに勤める鈴木さんと太田さんという二人の若手社員なんですがね、仕事を終えて、ああ、せっかくなんだからさ、夏のことだし、夕日に染まる海岸でもってお前いっぱいやろうじゃねえかって言うんで、二人冷えた缶ビールにつまみを持ってやってきた。来てみれば今しも夕日に染まるこの海岸と海、美しいこの海岸、一っ子一人ない。いいなあ。なんだかこうなると火が欲しくなる。おい、焚き火でもしようかと。ああそうだな、ってんで流木を集めて焚き火が始まった。炎に照らされて二人冷えたビールをカーッと飲んでる。日がだんだんと傾いて、もう水平線の向こうに消えようとしてると、あれ、いつからいたのか波打ち際に小さな子供が一人ポツンと立ってる。辺りには誰も姿がない。もう日が落ちようというのに、こんなちっちゃな子供がたった一人、一体何をしてんだろうと思ってね、心配になった鈴木さんが、おい危ないよって言うと、その小さな子供がこっちを振り向いた。でこの太田さんの方が、波打ちに危ないからもうちょっとこっちおいでって言うんで、おいでおいでおいで。でこれが呼ばれたと思ったのか、その子供がこっちの方へだんだんとこう歩いてきた。それがなんだか妙な歩き方、だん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 と近づいてくる。やがて焚き火の方に照らされて、その子の姿がこう見えてきた。なんだか変な感じがした。汚れた服を着て5、6歳の、それはげっそりとやった女の子で、この鈴木さんが、お嬢ちゃん、お嬢ちゃん一人、お母さんはって言うと、その女の子がふっと海の方を振り向いて、お日のあたりをじーっと見つめてる。二人が見たんですが、そこには何の姿もないと。その時この女の子がね、大事そうに何かの入った布袋を抱えてるのが気になった。袋から長い紐がずーっと垂れて、砂の上をずーっと引きずってる。ああ、それ引きずってるよって言うと、女の子がその紐をずーっと手繰り寄せた。紐がずるずるっと砂の上をずってくる。女の子が手繰り寄せる、紐がずるずるずっとずってくる。見るともなくふっと見ると、その紐の先、なんだか妙な生き物のようなものがくっついてる。何がくっついてんだろうな。女の子が紐を手繰り寄せると一緒にズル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 と、それでもずっとくる。それがだんだんと近づいてきた。あれなんだ、ズルズルズルと言ってくる。そのうちに焚き火の炎に照らされて、その正体が分かった途端に二人がふぅっと思わず声を上げた。そのまんま視線が止まってしまった。
それはなんと人間の肘までの右手だった。それが紐の先をグーッと掴んで、女の子が紐をグッと手繰りすると紐と一緒にズルッズルズルッズルズルッだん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 と寄ってきた。二人は見るともない、ただ黙って目を踏みたまんまじーっとそのありさまを見ていると、女の子がふっその右手を拾い上げて抱えている布袋にふっとしまい込んだ。その時布袋のこの隙が少し開いて、中から女の縄首がこっちをじーっと見たもんですから、うわーっと二人も慌ててその場から逃げてった。昨日沈みかけた海岸で小さな女の子が一人、波打ち際に打ち上げられてくるバラバラになった母親の遺体を拾い集めていたんですね。もちろんこの女の子もこのようなもんじゃありませんけどね。土木機械の技師をしている作田さんという人がね、仕事でしばらくなんですが東北の港町、ここでアパートを借りて一人暮らしをすることになったんですね。まあそのアパートっていうのはこの木造の2階建て古い作りなんですがね、まあ泊まりに帰りゃいいだけですからね。というのも会社にはちゃんと大きな食堂もあるしお風呂もある、泊まれるような設備もあるんですが、まあね寝るときぐらいは一人で、まあそんなわけでアパート借りたわけだ。で仕事終わると一風呂浴びる、でその後みんなと出かけるわけだ。居酒屋で終わってみんなティッパーやんながら、ああでもないこうでもないっておしゃべりしてる楽しい時間ですよ。ああじゃあいい時間になった、じゃあまた明日ってんで帰ってくるわけだ。まあアパートは寝に帰るだけ。部屋に入って押し入れから布団を出す、ゴローンと横になってるうちにいい気分寝ちゃうわけですよね。ところがなぜかふーっと目が開いた。天井に小さな明かりがついてる。ぼやーっと見ているとどっかで猫が鳴いてる。ああ猫が鳴いてるなーと思った。でそのまままた眠ってしまった。そしてまた何日か経った。いつものように仕事が終わると一風呂浴びて、で仲間とまた居酒屋行ったわけだ。そこでああだこうだ話しながらいい気分で飲んでる。そうするうちにいい時間になったんで、じゃあまたお支度して明日、じゃあというんで作田さんまた戻ってくるわけだ。アパートへ戻って押し入れから布団を出して吊るし引くとゴローンってこうなるとまたいつか知らず眠ってしまった。ところがどうしたか夜中にまたふっと目が覚めた。猫が鳴いてる。ああ猫が鳴いてるなあと思った。ああこのアパートのどっかの部屋でもって猫を飼ってんのかなと思った。でそうこうするうちに眠ってしまった。そしてまた何日か経った。いつものように仕事が終わって一風呂浴びて仲間とまあいつものあの居酒屋行って、でまた宴会始まるわけだ。みんなだーだだー飲んでいい気分になって、ああそろそろ時間だね、じゃあまた明日ってんで帰ってくるわけだ。そしていつものように押し入れから布団を出してそれを引くとまたゴローンってこうなって眠ってしまった。ところがなぜか夜中にふーっと目が開いた。天井ぼやーっと見ていると、猫の鳴き声がする。あれ猫鳴いてるな、それも近くで泣いてる、随分近くで泣いてるなぁと思った。どうやら自分は眠ってしまって気がつかないんですが、猫は毎日のように泣いてるらしい。いや、えらく近い。待てよ。この猫、自分の部屋の押し入れの中で泣いてるような気がした。いるのかなぁ。木造の古いアパートですからね。隙間もあれば穴もあるんで、これきっと野良猫が入ってくるのかな。でも自分がさっき布団を出した時には押し入れに猫なんかいなかったの。
あちこち遊び歩いて遅くになって戻ってくるのかな、確かめてみようかと思ったんですがね、眠いし面倒なんでやめちゃった。そして翌朝目が覚めて、うーっで、押し入れ布団入れようとして、あ、昨夜のこと思い出したんで、そうだ、見てみようと思ってね、押し入れのこの襖なんですが、2枚外して脇を置いて、で、荷物も下ろして、だってさほどありゃしないんで、それを置いて、ふわって見た、隙間もなければ穴もない、俺入ってこれないな、確か昨日な、猫この中で泣いてるような気がしたんだよなと思った。お家で中うっすらと薬品の匂いがする、これ消毒薬かなと思った。まあいいや、じゃあしまおう、荷物をしまって布団をしまって、それで襖をはめようとして、ふっとその時にこの襖の裏に目がいった、ん、何だろう、何か書いてある、見るとはなく、ふっと気になってみると、そこには何年何月何日高一、何年何月何日幸子、何年何月何日みゆき、何年何月何日幸代、ん、なんだこれ、5つある、一番最近のもので10年ほど前、この年月日、おそらくこれ名前だから、様子からして男も女もあるわけだ、え、押し入れの襖ですからね、まず裏誰も見ない、人の目に触れないわけだ、こんなところに何でこんなの書いてあるんだろう、マジックで書いてある、綺麗な字じゃないんだ、よせよ、なんだか気味が悪い、でまあいいやと思ってそのままはめちゃった。でその日、いつものように仕事終わると一振りでみんなでもって居酒屋だ、あーだこーだおしゃべりして盛り上がって、あーいい時間になった、じゃあまた明日ってんで、さくささん帰ってきたわけだ、押し入れ開けて布団を出して引いて、カーッと閉めて、でゴローンって横になると、そのまんま眠ってしまった。どれほど時間が経ったのか、ふーっと目が覚めた、猫が鳴いてる、この猫鳴いてるな、近くで鳴いてる、ずいぶん近くで鳴いてるな、聞いてるとどうもその猫押し入れの中で鳴いてるような気がしたんで、そんなことはない、自分はちゃんと押し入れ確かめてあるし、さっき布団を出す時にも猫なんかいなかったんで、これは違うだろうと思うんですが、どう考えても押し入れの中で聞こえてくるわけだ、おかしいなぁと思った。気になってきたんで、布団から起き上がってね、足音しとらせて、押し入れのとこ行ってみた。襖にふーっと耳に近づけて、泣いてる。確かに中で泣いてる。まさかそんなぁと思った。猫泣いてるんだ。にゃー、にゃー、にゃー、にゃー。え？カタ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 動き回ってる、カタカタ、うん、ふすまが揺れた、泣いてるんだ本当に、うおっ、え？隙間もなければ穴もないんだ、一体どこから来たんだろう、なんでいるんだろう、この猫どうしたんだろうと、気味が悪い、まあそれもそうなんですがね、夜の夜中ですよ、自分の部屋の押し入れの中から猫の鳴き声がすると、これあんまり気分のいいもんじゃないですよね、うわーと思った。まあ普通だったらね、さあ押し入れ開けて、で猫クッと掴んで外へ放り出すんでしょうけど、サクサさん結構それ苦手なんだ、なんだか妙に気味が悪い、嫌だなーと思った。どう言っていいか分かんないから、そのままスーッとこう突っ立ってること、いやおなしに猫が鳴いてる、聞こえてくる、じーっと聞いてる、泣いてる、にゃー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 、うん、どうしよう、これどうしよう、どうしたらいいんだろう、寝るにも寝れないし、そのままそのままじーっと聞いてる、にゃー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 、ん、違う、これ違う、これ猫じゃない、
これ人間の赤ん坊の鳴き声だ。うおーと思った。作田の全身からカーッと血の気が引いてった。そんなに凍りついたまんまブルブル振り始めた。なんでどうして自分の部屋の押し入れの中でもって赤ん坊が泣いてるんだ。なんで赤ん坊がいるんだ。誰が連れてきたんだろう。どうしているんだろうと思った。もう怖い。泣いてる。ザバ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 走り回ってる。カタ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 襖が鳴って、一人じゃない。他にもいる。と思った。何人もいる。なんで？どうして？自分の部屋の押し入れの中、赤ん坊が何人かいるんだ。で泣いてる。夜の夜中、と思った。全身からさーっと汗が吹き出した。体ブルブル震えてる。どうしていいかわからない。そのままじーっつった。体固まったまま動けない。ザワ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 と動いてる。ガタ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 言ってる。あっ、襖が少し入ってきちゃった。うわー、慌てて掛け布団、ふわっと頭からかぶった。部屋の隅、腰が抜けたようにドーンと落っこったからね、体小さくてカーッと固まってた。体ブルブル震えてる。泣き声が止めて、ガタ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 。襖が開いていく。それ聞いてる。うー、開いた。襖が開いた。ザワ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 。畳を這いずってだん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 こっちへ近づいてくるのが分かる。泣くようがどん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 どう来たってくる。布団を通してこっちぐーっと近づいてくる。行ってくれ行ってくれ、頼む、来ないでください、来ないでください、お願いします、来ないでください、お願いします。そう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 。来る、来る。もう布団の中でただブルブル震える気。どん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 近づいてくる。畳をつった。入ってくるのが分かる。どんどんそれが近づいてくる。起きてきて、勘弁して。もう布団のすぐ取った。ドン。布団に乗ってきた。這い上がってきた。と思ってると、下でボコッ。布団が持ち上がって泣きました。布団の中で、泣いたんで、うわっ入ってきちゃったと思って、次の瞬間、裸足の自分の足に赤ん坊の皮膚がペタッと張り付いた。うわっ坂田さん、慌てて、布団を掘り出すと、そのまま自分立ち上がった。立ち上がった次の瞬間、ギヤー悲鳴上げた。自分の足に、裸のエイジほどの赤ん坊が5体。しかもついて泣いてる。うわ、頭はねそこそこの大きさしてるんですが、体はミイラのように痩せ細ってる。白く濁った目をして、歯のない口を大きく開けてこっちを見て泣いてた。作田さんそのまんま意識打ちになっちゃった。もちろんこのアパートすぐ出ましたがね。で、仕事が終わって仲間と一杯やりながら、この話をした。と、その中に、地元の人で年配の男性がいるんですが、この人が、ああ、そんな事件、この土地で昔あったな、って言った。いや、女がね、自分だけでもって赤ん坊こっそり産んでね、生まれた子を自分でもって始末したの。で、これ、ビニール袋に入れて、始末できなかったんだろうな、やっぱり思いがあったのか、自分のアパートの部屋の、押し入れの天井裏に、何体も隠してあったそうだよ、っていうのを聞いた。あ、そうか。そういうことか。あの押し入れの襖の裏側に書いてあった、何年何月何日。あれはこの、赤ん坊が生まれた日で殺された日、誕生日で命日なわけだ。名前があった。光一、幸子、美雪、幸代、全部に幸せの幸福の幸という字ついてる。
自分の名前を討ち取ったのか、それとも生まれてすぐに殺されたその子供たちにあっちへ行って幸せになってほしいという母親の願いだったのかなと思ったって言うんですよね。私が以前にやっていたその番組なんですけどね、その要するに日替わりでもって司会が変わるんですよ。私あの火曜日の担当でしたんですけどね、この番組は確かにすごい人気の番組でした。で、まあ人気のうちにこの番組終わったんですが、その終わった時に特番としてね、その一回やろうじゃないかって話があったんですよ。で、私いつもその火曜日だったんですが、木曜日の担当でもって作家が私の友人がいたんですよね。で、その木曜日では時々なんですがね、心霊物をやってたんですよ。で、本当は稲川さん木曜日来てくれればいいのになって言ったんですが、それはこっちの勝手できないんで、私もいろいろスケジュールの関係で思ってそれできなかったんですよね。で、せめてその特番の時には稲川さん、その怪奇物やってもらえませんかっていう話になったんですね。で、その特番の日、私の番が来て話が進んでった時に、稲川さん、実はね、大変にこの騒ぎになった心霊写真があるんですよ、それ見てもらえませんかって言うんですよね。すでに出演者の子たちはそれ見て知ってるんですよ。スタジオにはたくさん、要するに視聴者の方々がこう並んでこう見てるわけですよね。写真が出た途端にみんなふわーって言ったんですよね。声が上がってるんですよ。どういう写真かって言いますとね、これがね、要するにあのどっかの旅館の大広間風なんですよね。で、古い昔でいうこの箱膳っていうね、お膳が並んでて、まあいろんなものといくつかあるんですが、手前に女の子が何人か座ってる。で、その箱膳の向こうでもって男の子が3人くらいはしゃいでこう踊ってるんですよ、ふざけてなくて。それを撮ってる写真なんですよね。その彼らの後ろっていうと窓が閉まってるんですが、結構大きめのサイズのね、ガラス窓なんですよね。外は真っ暗、夜なんでしょうね。ただ外は真っ暗なんですが、ちょうどいい具合に少しこの部屋の中の状態がガラス窓に映り込んでるわけだ。カーテンがしてないんですよ。で、その写真の向かって一番左端、下の方にね、その窓ガラスに顔が4つ映ってるんですよ。その顔っていうのはね、こう楕円形のフォーンってこうと思って目まん丸にこう向いてるんですよ。それで口がね、ぐーっと開いてるんですよ。全く同じ顔がポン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 とね、イレチイレチの関係で低い高い低い高い4つ並んでるんですよ。映ってるんだ、それがはっきりと。色はっていうとうっすら緑色してるんですよね。ありえないんですよ、これ。っていうのはね、ガラスの外にそういう顔がある場合ですよ、こっちから撮れるということは照明当てなくちゃ映るわけがない。でも照明当てたらすぐに分かってしまうわけだ。でも当ててるようなそんな雰囲気はないわけですよね。かといってガラスの窓のこっちではないわけですよ。明らかに向こうが、それもガラスにペタッとくっつくように顔が4つあるんだ。例えばね、一般の方なんですよ、嘘の写真を作ろうと思ったらね、大体誰かがわー怖いとかふざけるんですよ。いや違う、みんな気がついてない、みんな買って笑ってる、その隅に写ってる、なんとも気味悪い写真なんですよ。中には泣き出しちゃう子もいるわけだ。これすげえ写真だなと思ってね。で、まあそんなことがあって、その番組終わったんですよ。で、私その日ね、その日のうちに他の番組でもって移動なんですよ。それは長野県のある村なんですがね、そこへ行ったわけだ。ロケ車に乗って揺られて行ったんですけど、どこでどう間違えたか予定の時間につかないんですよね。散々迷った挙句にやっと夜中に着いたんですよ。辺り真っ暗ですよね。そこはっていうとちょうどそうですね、まあすり鉢のその底って言いますかね、そんな感じなんですね。で、どうも夜分にって言いましたら、ご主人が出てきて、いやーどうもどうもお待ちしておりましたと、遅くなってすいませんねって、いやいやいや、どうぞどうぞこちらです、案内されたんですよね。さすがにもうこっちも疲れてましたんで、いつもだいたい我々は夜着くとそこでもって多少こういっぱいぐらいやるんですがね、そんな気力もないんで、今日はもういいや、やめようやねってみんなも、そうですね、明日早いしそうしましょうかって言うんで、私はそのまんま案内されて部屋へ。部屋を開けてね、ふっと見た瞬間に、はてな、この部屋どっかで見たことあるな、俺前に来たかなと思ったんですね。見覚えがあるんですよ。確かに仕事ではもう日本中あちこち行ってますからね、たまに間違って同じ旅館やなんか泊まることあるんですよ。ああ来た来たって話あるんですよ。これでもな、ここの土地初めてだしな、でもなんとなくこれ見覚えがあるなと思ったんですね。畳が敷いてあってね、私の布団がポーンってあるわけだ。
ただね、掛け布団がかかってないんですよ。押し入れがあってね、向こうを見るとガラス窓がずらーっと並んでる。山の中ですから外はもう真っ暗ですよね。カーテンがないんだ。じゃあもう寝るかなと思って荷物を置いてね、それで押し入れの隙間をツーッと開けて布団取り出して、さあじゃあかけて寝ようと思ってね、上着もズボンも脱いでガラッと横になって布団持ってずーっとこう寝ようと思った瞬間、ふっとちょうど私のね顎のあたり来る、その布団カバーが血でね染まってるんですよ。そうだな、直径で10センチちょっとぐらいかな、うわーっと濡れてるんだ血で、うわーっと思って気持ち悪い。前に寝ていた人がなんかがいて、その人が鼻血でも垂らしたのかどうか分かりませんけども、あまりいいもんじゃないさそれね。お妖精気持ち悪いな、こんな血のついた布団なんかと思って畳んでしまってね、その下の布団をこう出したんですよ。それでずるっと引っ張ってさあ寝ようと思ったんだけど、どうも今のことがあるもんだから気持ちが悪いんだな。なんかスキッとしちゃったんで、じゃあもうちょっと起きてそれから寝ようと思ってね、で明かりをつけたまんまもう一回ズボン履いて服着てね、座布団3つぐらい並べてゴロンって横になったんですよ。で当時しょっちゅう好きで読んでたミステリーがあったんで、その雑誌広めてこう見てたんですよね。読んでるうちに目がだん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 しょぼしょぼしてきて、こう眠くなってきたんですよね。でうちらうちらしたんですよね。眠いなと思いながらゴローンって横になってるとね、表の方でカタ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 カチカチンカチカチン、ビールの瓶かなんか当たるような音がしてるんで、ああなんだ中井さんかどなたかがね酒運んでんだな、じゃあみんな宴会でも始めたのかなと思ってたんですよ。と部屋の戸が開く音がするんですよね。誰か入ってたんですよ、ずーっとねーと思ったらば、ディレクターが入ってきて私のことひょっとこう見下ろしてるんですよ。でちょうど真上から見てるもんだから、あーごめんね宴会ダメ、もう今日酔っ払っちゃってるしね、疲れちゃってるしね、ダメだね調子悪いや、この次にしてくれるって言ったんですよね。移動中の車の中で結構私飲んでましたから、でちょっと彼がねまだじーっと顔見てたんですけど、スーッと出てたんですよね。でこっちまたうちらーぐらい寝てたんですよ。どのくらい経ったかな、またツーッて戸が開く音がするんですよ。カメラマンが来てたんですよね。でまた私のことをね上からこうずーっと覗き込むんですよ。すぐそばでこう顔が来てじーっと見てるから、あーっと薄めて思って、あーごめんねもう今日は眠いからさみんなでやっててって言ったんですよ。私しばらくこう見てるんですよ私のことね。で彼出てったんですよ。あーと思ってまた寝始めた。でしばらくしたらまた襖が開くんですよね、ずーっと。でまた誰か入ってくるんですよ。今度は二人入ってきたんだな。どうも照明さんと音声さんらしいんだけども、でまた私の顔ねじーっと二人でこう見てるんですよ。ただその時はさすがに私の目が明るくてぼやーっとしてるんですよね。でもじーっと二人は私を見下ろしてるんですよ。だからもう声が出ないから、ね今日はごめんねって言って、でも彼はこうじーっと見てるうちにまた貸し去ってったんですよね。あーちょっと何だか寒くなっちゃうね、ふってるまで、あいけないダメだこんなところで男女風邪ひいちゃうと思って、服脱いでズボン脱いでね、それでこうずって自分の布団とかに行ったわけですよ。布団めくってずーっと横になってさあ寝ようと思って掛け布団ずーっと引っ張った瞬間に、さっきのことを思い出したんですよ。あの血のついている布団カバーをうわっと思って、ああさっきの嫌だったなと思った瞬間、なんかスキーンと咲いたんですよね。その瞬間にふっと、おお今入ってきた4人違うんですよ。それディレクターでもカメラマンでも照明さんでも音声さんでもないんですよ。それみんな同じ顔してるんですよ。薄い緑色でもって目がまん丸で点になってるんですよね。でカーテンが浮いてるんですよ。でなぜかね緑色のハイネックのねセーターのように着てるんですよ。それがみんな見てた。顔は全く同じなんですよ。それがスカーンと目指されたもんだから、うおーって目指されたらこれいけねえやと思ってね。でしょうがないそのまま部屋を飛び出していって玄関行っちゃったんだな。でソファーと座ってたんですよ。でうちらが歩いてたんですよね。したらトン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 足音がするんですよ。だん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 来る、かけてるんですよね廊下を。ひょいっと見たらうちのスタッフなんですよ。なんだろうこんな時間と思ったらば、彼黙ってそのままね向こう行ってガタガタなんか仕事してるんですよね。でこっちも喋んない、向こうも黙ってる。で向こうでパタンと音がしたら誰か出てくるんですよ。タッタッタッと出てきて、彼もなんかやってるんですよ。どうしたんだろうと、何のことはみんな起きてきちゃったんですよ。と思ったけど、こっちもぼやーっとしてますから何も言わない、みんな何も言わない。そのうちうっすらとね夜明けですよ、明るくなってきたんですね。だディレクターがね、車出すとか言ったんですね。じゃあそうしましょうか。本来なら朝ゆっくり起きて出かけたはずだったんですよ。とんでもない時間にみんな車乗ってそのままザーッと当てもなく外へ飛び出しちゃった。であれこれ適当に時間潰して
ロケの場所へ行ってしばらく待ってロケが始まったんですよ。外がだんだん少しずつ暖かくなってきてね、昼頃だったかな、誰と話に、ねえ昨日実はさおかしなことあったんだけどって言い始めたんですよ。で私がなんでみんなこうあんなに早く起きたのって聞いたら、いやー実はねって聞いてみたら、カメラさんの場合ね横になって寝てたの。そしたら頭先持ってズッズッズッ音がしたんだよ。なんだ、それは明らかに誰かが正座したまんまこう畳の上をずってるって言うんですよ。その時ええー、と思ってみたら、しらっとですが女の人の着物が見えて、その人が手ついてずってたって言うんですよ。それが自分のこっち側に来たらなんか危なくなるんじゃないかなと思ったんで、もう怖くて飛び出しちゃったって言うんですよね。そしたらもう一人のね音声さんの方が、いやー稲川さん寝てましたらね気配って言うんですか、帰ったんですよ。ゴロンと寝て向こう見たら部屋の隅に誰か立ってるんですよ。でこっち見てるんで怖くなってきちゃったんです。みんな同じ体験してるんですよね。それで彼たちが、稲川さんは何かあったんでしょ、何があったんですって聞いたから、実はねって話したらね、えーって言うんですよ。みんながみんな同じような目にあったんですよね。昼過ぎにその宿へ戻ったんですよ。これは宿とは言ってますが、実はその地域で作ってる、まあなんていうかな、お座敷付きの公民館みたいなもんなんですね。旅館がもともとない土地ですから。でそこのご主人といってもまあ管理者ですが、その男の人と話した時に、ここはですかどういう土地柄ですったら、いや稲川さん残念ながら実はもう少しするとダムに沈んじゃうんでしょうと、すでにもう村の3分の1はダムになってますからねって言ったんで、ああ私昨日泊めてもらったあの部屋ってのは昼間結構眺めいいんでしょうねって、あのすぐ向こうがもうダムになってますけどね、あの人は稲川さん実はね墓地だったんですよって言うんですよ。ですからね当時のまんま水にねみんな沈んじゃってって聞いたから気になったんで、ちょっとごめんなさいって行ってみたんですよ。自分の部屋、昨日泊まったその部屋ね、襖つったけどもう一回見たんですよ。ガラスの向こうに山が見えてるんですよ。その時気がついたんですよね、この景色、ここあの例の番組で見たあの写真、あそこへ行っちゃったんですよ。そうですよ、写真に写っていた4つの顔ね、トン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 、その4人私のところへちゃんと訪ねてきてるんですよね。いやーそんなところがあるんだなってことをねしみじみ感じましたよね。あの日なぜあの写真を私見たんでしょうね。それで見た写真の場所へその日行ってるんですよね。で私体験してるんですよね。その村ですがね、今とうとうダムの底になってしまいました。時々それを思い出すことがあるんですよね。この話は軽い気持ちで聞いてください。私 の古くからの知人なんですがね、この人その幽霊とか怪談これ苦手なんですよ。まあ早い話が結構な怖がりなんですがね、この人が秋の初め奥さんと二人でもって箱根に旅行に行ったんですね。パンフレット載ってるようなそのお店行って美味しいもの食べたりしながらね、あちこち土産物見てもらったり買い物したりして、で遊覧船乗って芦ノ湖の紅葉を眺めてね、で宿へ帰ってきた。まあ箱根ですからいい湯があるわけで、ね、温泉使ってああいいなってんで上がってくる。一息ついてるとこれ夕食なんですがね、テーブルにシャレた料理がこう並ぶわけですよね。美味しい料理をいただきながら夫婦でもってカーッと飲んでる、これはもう最高ですよ。でまあ食事が済んだ、どうのこうのとしているうちに、さあじゃあもうそろそろ寝ようかというんでね布団に入った。気持ちよく一日過ごしてますからね、気分よく眠っちゃったと夜中頃、お父さんお父さんお父さんで奥さんの声でふっと目が開いて、見ると向こうの布団から奥さんがねこっちをじーっと見て、お父さんお父さん言ってんの、なんだで奥さんお父さん言いながらねじりじりこっちにじり寄ってくる、と思ってるうちに自分の布団が入ってきて、お父さんって言う、なんだよどうしたんだよ、まあ、こんな夜中にダメだよ俺無理だよ飲んじゃってるから明日にしなさいよって言うから、お父さんって言いながら寝巻きにぐっとしがみついてきた。これは手がカタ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 震えてるわけだ、と思ってた。お父さん誰かいるんですよ、怖がりですからね、と思って
と、まさかそれ、まあ、なんかの見間違いだろうとは思ったんですけど、どこに行ってるの、あの壁の隅なんですけどね、二通りのあの屏風のとこに誰かいるんですよ、とか、と思いながら見た、うおーっいる、確かにいる、それせいぜい自分から2メーターぐらい、ちょうど部屋の隅なんですがね、二つ折りの屏風があって、そこに夏服を着た女がポーッと立ってる。これもう一目見た瞬間にこの世のもんじゃないってのが分かった。部屋にはね、あの就寝用の小さいからポツンとついてる、その辺りは分かる。でも周りはもう暗いわけだ。で顔は確かに見えるんですけれども、はっきりとはしない、明かりの加減でもって。でもどうやらこれ、こっちをじーっと見てるらしい。もう怖くなっちゃった、どうしようもない、ふーっと思ってると奥さんが、お父さん、お父さん、どうしましょう、奥さんに言われてね、男ですからさ、どうするわけいかないってわけでもいかないんで、まあ、どうにか耐えて、この人が言った言葉が面白いんですよ。お前、あの人に帰ってもらいなさいって言ったんですよね。日本テレビで私が番組が終わったんですよ。で、その時たまたまね、ちょっとした怪奇もんもやってたんです。で、スタジオ出ようかなと思ったら、稲川さん来たのが衣装さんなんですけど、まだ若手の方でね、といってもキャリアはあるんですけど、そして稲川さんにね、ちょっとお話したい話があるんだなって言うんですよ。穴に行ったら、これおじさんの話なんだけど、その時に、あ、怖い話なんだろうなと思ったら、聞かせてよって言ったんですよ。スタジオからみんな人いなくなっちゃった。スタジオの隅にね、こう美術のものが置いてあったんですよ。そこへ腰掛けた。で、彼が話し始めたんですよね。それはっていうと、この衣装さんのおじさんなんです。割と年は近いらしいんだけどね。かつて、まあ、今とまた違う意味で日本がですね、非常に盛り上がった時期にありましたよ。当時はっていうと、ちょうど私もそれは覚えちゃいるんですけどね、北海道へ来て働きませんか、北海道の大地は最高だっていうようなね、宣伝してましたよ。北海道のキャンペーン打ってたんですよね。で、要するに北海道の良さを知ってもらおうと思って、都会で働いている人間たちにアルバイトに来ないかと、そういう要するにキャンペーンだったんですね。ほら、その昔カニ族なんつってね、大きい荷物を背負った人がまっすぐ前歩けない、荷物が大きいものは横にこうずったんでカニ族なんて言われた、そんな時代ですよ。で、おじさんという人は常にこの旅をするのが好きで、あちこち時間を見て出かけたそうですが、まだそれで学生だった。で、北海道へ行ったそうですよね。で、北海道へ行って2ヶ月と少しぐらい働いたそうです。な時にその牧場にね、とても可愛らしいお嬢さんがいて、まあ大自然がある素晴らしいそのロケーションの中ですから、気持ちもやっぱりちょっと違ってきますよね。その雰囲気というのかな、帰ってくる少し前におじさんがね、その女の子に必ず迎えに来るよというようなこと言ったそうです。で、おじさんは帰ってきちゃった。で、大学を卒業した。で、会社入っちゃった。と、忙しいわけですよね。日々追われて忙しい。無我夢中でやってるうちに、1年が2年、日が経っていっちゃった。いけないなぁと。学生の自分は結構あちこち遊び行ったりしたのに、会社になってしまうと自由も引かないし、なんかあの頃が懐かしいなぁと思ったんで、そうだ、休みを取って行ってみようかなと。で、自分の親しい友人に声をかけた。その友人の方も、そうだなぁ、昔は結構楽しくやったけど、すっかり忘れちゃったな。じゃあ一つ二人でもって、あの頃思い出してどっか旅でも行くかって話になったんですよね。そしたらこのおじさんが、もしもお前が予定がないならば、俺北海道行きたいんだって言い始めた。ん？なんか訳があるのかって聞いたらば、いや、俺は学生の時に北海道でアルバイトしたことがある。とってもいいところだ。気持ちもいい。広々としてるし、景色も素晴らしいけれども、と同時にすっかり忘れちゃったんだけど、実は俺はそのバイト先でもって、
そこのお嬢さんと結構いい雰囲気だったんだ。結婚しなければまだいると思うけど、会ってみたような気もするしねって言ったんですよ。ああ、そんなことがあったんだ。じゃあ北海道にしようじゃないかってことになった。話はすぐ決まった。二人とも休みを取った。で、懐かしい昔のような格好でもってリュック背負って出かけたわけですよね。で、やがて目的地に着いた。といってもここ牧場地帯ですからね、かなり町場から離れてるわけですよ。ああ、いいなお前すごいなあ、ここあったなあ、気持ちいいだろ。俺はここでもってアルバイトしたんだよ、学生の頃にな。思い出いっぱいあるよ、ああ、変わってないなあ、言った。で、歩いてるうちに友人の方がね、それにしてもあれだな、北海道広いのはわかるけど、まるで人に合わねえなって言ったらば、おじさんの方が、いや、おかしいんだよ、俺もそう思ってんだけどね、いくら広いったって、その柵の向こうに牛いるし、番号やってるのもあるしな、誰かに合うんだけどな、へえ。まあ大体北海道は一区画一区画が大きいですからね、一軒先はずっと向こうですからね。そんなこと言いながら、暑くて歩いてる。気持ちがいいなぁ、なんて言って、歩いてるうちに、向こうの方に行こう、建物が見えた。おい、あれあれ、あれだよ。あそこだよ。ほら、サイロが見えるだろ。あそこで俺働いたんだよ。あー、変わってないな、みんないるのかなって。そうか、いいなぁ。雰囲気あるな、北海道って外国見てたなってこと言いながら二人で持って、行ってみた。でも、誰にも会わない。いよいよその建物に着いたんで、こんにちはぁ。誰とかいらっしゃいますかぁ。ごめんくださーい。行った。返事がない。お前、不用心というよりも非常に自然だな、ここ誰もいないぜ。そのまんまでいいのかなっていうのは、うん、でもおかしいぜ、誰かがいていいんだけどな、誰もいないなって言いながら、すいません、こんにちは、ごめんください。返事がない。仕方ないからそこでぼーっとしてると、向こうの方から、軽トラックがやってきた。緩やかなね、その傾斜の斜面。その斜面ぐーっと登ってくる。ああ、来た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 、誰がいた。やっと人間に会えた。ぎゅーっと止まったの。で、人が降りてきたんで、どうも、こんにちはーって言った。どうも、こんにちはー言いながら、見覚えのある顔だから、あ、どうも、覚えてらっしゃいますか。実は昔、いつも2、3年ぐらいになるのかな、もう。で、バイトしてた、ないないですって言ったらば、覚えてるよ、こっちも見覚えがある。向こうも覚えてた。って言いながら、しかしアルミナイズの教団買ったんですかって彼が聞いたらば、そのおじさんが、いやー、これは不思議なもんだねって言った。この話は、私の身内の話なんです。実は私の姉が亡くなりましてね、癌でした。私は助かると思ってたんですよね、というより信じてた。でもそうはいかなかったですね。姉には子供がおりませんのでね、残ったその兄貴の方がかわいそうだなと私思いましたがね。さてね、その時の話なんですが、実はその姉のことでね、あることがあったんですよ。っていうのは、私のところにはその年を置いた母親がいるんですよね。で、この母親が骨折をして病院に入院しちゃった。普段親が入院したなんだっていうと、結構この姉がよく面倒を見てくれるんですよ。やっぱり女の兄弟いると助かるなと思いました。ところが姉がそういう状況ですからね、母親の身は行けないわけだ。母親にしてみると姉の姿がないもんだから、どうしたんだろうなとか思うわけで、で私も弟も母親に嘘をついたんですね。いや、今ちょっとね、体調悪くしてるんで、まあ、元気になったら来るらしいからって言ってた。母親もああそうって聞いたんですがね、でも元気になる見込みはなかった。そうこうするうちにもうあと余命いくばくもないだろうということを聞かされたんですよ。その時にどうしようかと、母親をその娘に会わせてあげようかと、姉の方も多分母親に会いたいだろうからと思ったんですが、何も母親の方はね、骨折しておりましてね、結構長時間車乗れないんですよ。それにそんなところへ連れてってですよ、
姉の姿を見たらどんなショックかなと思ってね。やはり子供の方が親より先に行くってのはあんまり嬉しいことじゃないんで、この際姉にもかわいそうだしお袋にもかわいそうだけどやめとこうと。で、まあ姉が亡くなった段階で母親に言ってあげようと。その方がいいかもしれない。母親だってもうかなりの年ですからいくかわからないんで、そんなね悲しい時間を長くも経ちたらかわいそうだからそうしてやろうよって話になって、弟と話まとまったんですよ。で姉が亡くなりました。12月の終わり頃なんですがね。でそうなると今度はね斎場の問題があるんですよ。年末年始ですから斎場いっぱいなんですよね。それで、まあ、1月の6日ということになったわけだ。で私弟にじゃあその間にねうちのおふくろのとこ行って姉が亡くなったこと知らせてやってくれよって言ったんですよ。まあ弟が悪い口聞いたわけなんですがね。さて姉が亡くなった、そして病院から帰ってきた弟、やっぱりなんか気になったんでしょうね。で母親のとこ行ったわけです。でもうちの母親にはその亡くなったことはまだ内緒にしとこうというそういう気持ちだったんですかね。行った母親は個室にいるわけですよね。弟が入っていった。内心は辛いわけだ。もうすでに姉は死んでるわけだからそれを母親に言えないわけだから入っていったんですよ。そうしましたらね、母親が弟さんをヘッと見て、うちの姉は小さい時から、まあ、千鶴子と言うんですが、ちいちゃんちいちゃんって言われたんですよね。で母親がちいちゃん死んだねって言った。弟驚いた。誰も言ってはしないんだから。もちろん私は言ってはしないし病院も行ってないわけだ。弟だって弟の嫁さんだって言ってはしないわけだ。何母親言ったで、どうしていいか分かんないですよ。間違ってはしないんだから弟どうしようと思ったらば、母親がね3日前にねちいちゃんがここへ来た。病室に入ってきてなんだか寂しそうな顔をしてね、二言三言話はしたんだけどなんか元気がないんだ。あら元気がないな、かわいそうだなと思ってた。でしばらくすると部屋を出てってね、手書きに部屋の入り口でもってこっちをじーっと見てた。で帰ってった。次の日もまた来たんですよ。なんか元気がないんで、ああ辛いんだろうな、具合悪いんだろうなと思ってたらば、まあ二言三言お話をして、でそのうちにまた帰ってた。入り口のとこで母親をじーっと見てるって言うんですよ。何か言ってあげようかなと思ったんだけど言葉出ないまんまそのまま帰ってったんですね。そしてまたその次の日も来た。なんとなく元気がない、部屋の中歩き回って、それで二言三言お話をした。でそうこうするうちにじゃあ帰りかけたんで何か言おうかなと思ったらば、入り口のとこだってこっちをじーっと見てる。母親の方も何か言いたいんだけども言うことはできないんで、そのまましょうがない黙ってじーっと見てたらば、姉がね、お母さん私ね死んじゃったのよって言ったって言うんですよね。間違いなくその日姉は亡くなってるんですよね。不思議なもんですね。私の姉にはそんな特別な力ありませんよ。母親にだってそんな霊能力はありません。でもどうやら親と子供の間には目に見えないような強い絆というんでしょうかね、何かつながりがあるんでしょうね。これ真面目なんですよ。私の知り合いなんだけど、学者さんでもって年齢は私ちょっと若いんだけど、この人がねその学生の時に経験したんですよ。っていうのは彼は横浜 の, ね、で大高校出て、で自分の親友と二人でもってそこの大学帰ったわけですよ。東北 の, その国立大学帰ったわけだ。一つしかないじゃないですか。入ったわけですよ、うん、で初めはね
その1、2年ぐらいまでは、まあ、寮じゃないけど学生ばっかり入るようなそういうところでもって暮らしたんだけど、で親に悪いけどちょっと部屋借りたいと言ったら、まあ遊んでるわけじゃないからいいだろうって許してたんで借りたんだ。で部屋変わって、で引っ越し日たったって簡単なわけですよ。で家で昼間コロンって横になってたってんですよ、うん、でコロンって横になって何がなくこうやって畳をこうやって見せたらね、うんと思ったの。髪の毛が落ちてんだってさ、結構長いと、うん、ああと思ってこうやって捨ててね、なんだお前掃除したのにこんなもんのことだなと思って、あそのかこのアンパート前は若い女でも住んでたんだなと思った。そんなもんですよ、さっぱりしてるから、だって学者になるような人だからね。でまたそれから何日かして何がなくね、あのゴロンってやんだ。でひょっと見たらやっぱり髪の毛落っこってんの。おいよせよ、この間も掃除したのにまた髪の毛落っこってる、なんだろうなと、どっかああいうものはね隙間かなんかって落っこってくるのかなと思ったんですよ。でもなかなか髪の毛なんてそうそう落っこってくるもんじゃないじゃないですか。でもそれ何気なくまとめてポンって捨てたんですよ。3回目掃除したらば、チートインなんかねヘアピン落ちてんだって。俺がいない間に誰か来んのかな、ね来るわけないしと思ってね、おかしいやなと思って繋がしたって言うんですよ。でそうこうしたらば、その親友だったしばらくに、おいしばらくだなと、お前も来ないな遊び来いやったら言ったら、友人の方が、いやお前この間俺行ったんだよ、何でも言わなかったんだって、いや行ったんだけど入ろうかなと言ってみたら、お前彼女いたろって言って、いないよってね、誰で紹介しようって、いやいねえよ、嘘つけられる前窓のとこしてね、ペタッと手ついて外眺めたぞ、髪の長い女でもって、あれ誰だよって、俺本当にいないんだ彼女なんか、そんなのいるわけないだろってね、あ知ってるよって笑って言っちゃったのって、あの宿人からかってと思って帰ったんだってね。で何日かしてその人は結構ゆっくりした時間に出るわけだから、やっぱりのんびり寝てたって言うんですよ。寝てながらね、このーってあっちこっち向いてたら、ひょっとちょうど窓へ目が行ったんですね。太陽の位置がこうずれてるもんだから、窓にちょうどその反射するわけだ太陽が。そしたらね手形が見えたの。あれーと思って起き上がってって、そば行ってみたら自分の手形じゃないんだよ、嘘だと思って合わせたら明らかに女の子だった。その時思い出したんですよね、確か友人のやつがはとっと目がね窓に手をついて外を見て女の子言うから、あれ嫌だなと思って気持ち悪かったね。おい、トネトって、お前それ本当に見たこと、本当に本当に見た。いや、俺実は本当に彼女いないんだけど、確かに俺の窓に手がついてる。あれ何だろうだったら分かってる。じゃあお前ちょっと待ってる。2、3日俺時間くれ、悪くしないからって。たら友達が2、3日したらね、来たって言うんですよ。お札20枚ぐらい持って。これ貼って安心だからって。不思議なもんで、お札を全部貼ったらとってもね、調子が良くなった。ああ、やっぱり暇があるんだなと思ったんですよね。で、そんなこんながあって、たまたまその日ね、早くにその学校のが終わっちゃったもんだから帰ってきたって言うんですよ。外は明るいわけだ。で、そうこうするうちに寝ちゃったって言うんですよね。ふって目が開いたら、ね、真っ暗なんだって。田舎でしょ、街路灯もないわけだ、うん、昼間帰ってたら電気はつけてないでしょ、部屋の中真っ暗なわけですよ、うん、うわー真っ暗だな、もうこんな時間か、起きようかなと思ってね、なんだかしてない体かと思ったら、あれ家庭の体かと思ったら動かない、あこれ金縛りだった、動きやってる、うおーと思った。そのうちにやっぱりさ、人間五感がされてくるから、音やその状況が見えてくるじゃないですか、その感覚でね、うん、そしたら足元の方でね、スッと音がする。ん？スッ、なんかずってる。なんだこれ。ね、だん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 自分で上がってくるんだ。縦のずりながらなんかずってる。でも顔はね、こう曲げられないっちゃう。それがスッ、スッってながら返しからだけど、悲鳴ともね、その何かな、息継ぎとも聞こえないような声がする。とかにさ、スうわくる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 って思うじゃん。暗闇だから見えないんだけど、見たくないから目グーッとくるじゃない、多分ずっとうわーっと思ったら顔に座って、だんだんこう下がってくる。もう生きたこっちだけど、あー帰ってくれ帰ってくれと思って、じゃあそのうちにね、ピッと音がする。そのうちにスーッと音が鳴ったから、帰ったのかなと思って、そしたらまたスッてうーッスッて上がってくるんだ、だんだん。うわと思ったら自分のそばに来て、じーっと自分を見てるらしいんだな。髪の毛さ先は触るんだって感じになって、ふっとうわー助かるのかいと思ってるうちに、悲しそうな声でうーッと思ったら、スッスッスッと音がった。もういいだと思って一気に起き上がって電気つけたら、パーッと電気がついたんですよ。今なんだろう、何の部屋はね変化がないんだってさ、どうしたんだろうなと思ってひょっと見たら、そうじゃん、貼ってあった札全部剥がされてんだって。で部屋の隅に丸められて捨ててあるんだって。もう怖くなっちゃったから、トネと走ってって、おいドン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 、おい起きてくれ、じゃあ起きてくれって、ドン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 、なんだよお前こんなお腹に、って頼み入れてくれよ、俺部屋帰れない、実はお前の札だけ頼んだら、わーわーって止まれよ、
ていう話になって、いやでも粒行くの怖いから昼間今度は一緒に行こうやって話になった。で昼間2人でまた時間を見て行ったわけだ。もうすぐそこにアパートがあるわけですよ。でもなんだか友達の方も行きたくないもんだから、おい入る前にさ飯食っていかないって見たらばラーメン屋があったんで入ったってんですよ。もうすぐアパートなんだそこがね。行ったらガラーッと入ったらば、いらっしゃいって向こうでもってそこのマスターらしい人と常連さんらしい人お話してんだって。それで席ついて2人でもってメニューを見てたってんですね。聞くとはなく2人の話が聞こえたってんですよ。そしたら向こうでもってね、あらしいなあそこなあ、また出てたじゃないか、出るんだよなあそこなあ、そうだろうなあ、あの事件だったら出るよなあ、って話聞いたんで、しませんけど今の話ってあのこれですかって言ったのって。どうそれ、あのさここ少し違うだろう、そうとね、クリーム色の壁でもって2階建てでもってさ、屋根チョコレート色のねアパートがあるんだよ。自分のこれ2階の角部屋だけどね、自分のやつよ。で、そこ何かあったんですか。ああそこなあ、いやね、前にあそこでもってね、若い女の子がさ、惨殺されてさ、今でも畳めくるとな、血の海だってなって言ったの。どうもそういうところへ自分は部屋を借りてしまったらしい。そういう学者さんが話してくれました。これ、実はね、このお話は、亡くなられた青谷のり子先生がね、まだもうちょっとお若かった時に話してもらったんですよ。ですから青谷先生の体験なんですけど、生後すぐにあちこちのね、要するにキャンプですよね、米軍の、うん、その歌で回ってたって言うんですよ。当時はホテルなんか日本人使いませんから、とそのプロモーターの人がその大きな農家だとか、うん、商人のうちのね、お座敷を借りてたって言うんですよね、うん、で行ったところは大きなお家で、で食事ご一緒になった後にお休みになるのね、案内がありますからそちらへどうぞって言うんで行ったって言うんですよ。で暑いその最中ですからね、開けっぱなしだったんですよ全部。で向こうにはこう暗いね庭が見えて、で蚊帳を吸ってあったって言うんですよね、うん、なんだか寝つけないって言うんですよね。でやるとはなくふーっとこう抜け取ったって言うんですよ、うん、それでね、でなんかこうふーっと抜け取ったら暗い庭の方が見えてきた、うん、そしたらなんかチラッと目の端に見えたの。なんだか今のと思ってもう一回こうやって見直してみたらば、開き放ったねその縁側のとこにこっち向きにベソンと正座して誰かじーっと見てるんだって。白っぽいような気持ちって言うんですよ。うわーやだね気持ち悪いねどうしようねって言ってたら、その座ってた男が大気球じゃないですよ、その女の子ってふーっと来たのって、うわーっと蚊帳のところに。でその瞬間先生、あこれ絶対人間じゃないと、歩かないで来るわけないんだから、これ違うどうしようと思って、もうこの中でね、何枚だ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 出っ張って顔がちょうどいいやなもんだから、ふーって失神しちゃったって言うんですよ、うん、でそのまま朝目が開いて怖いもんですから、そのご主人とこ行って、実は昨日ねこういうことがあった、ああそうですかと驚きもしないでね、戸棚をカクカクカクって開けてね、これなんですけどねっていうの、油絵をねこう巻いていくと思ってるんですよ、うん、実はここにね若いお客さんがいたんだけど、その方亡くなっちゃいましてねっていうのって、ああつって広げてみたら見覚えのある絵だったんですよ。サインを見たら知ってるって言うんですよね。うん、青谷先生が昔モデルをやったことある、その絵の先生なんだ、うん、いや私この方知り合いなんですと、うん、で何度かモデルやったことあるし、私も絵を描いてもらってねいただいて持ってるんですと、うん、あれおかしいこともあるもんですね、そうですか、そういうことがあったんであなたがね偶然ここへ泊まったんで現れたんでしょうかねって言って、そうですね、で魂をね休めてあげたいと思ったもんだから仕事が済んだと帰ってきて、ですぐにねそれを持ってお寺行ったって言うんですよ、うん、そしたらそのお坊さんがそれを広げて眺めてね、よかったですね、これをあなたが持ってたらば、まあ近いうちあんたね死んでましたよって言われたんですよ。そんな話聞きましたよ青谷先生からね。ちょっと今よくわかんないんだけど話が。何ですか。そのモデルやった先生、うん、絵の先生が描いた絵がそこにあったわけですね。あったんですよね、うん、それで自分も先生に絵を描いてもらって持ってたんですよ。持ってたわけでしょ、だから東京へ帰ってきて、うん、それでその絵が気になったもんだからお寺さん行ったわけですよ、魂を休ませようと思って、うん、行って見せたらば、ね、持って行ったんですね、うん、そしたらお坊さんがその絵を見て、いやこれ私が受け取ってよかった、うん、あなたがずっとこれを持っていたらば、あなたはきっとねそう長いことはないだろうなって、要するに死んだろうなって言われたって言うんですよ、うん。